待ち望む主の栄光。
しばらく私たちは声を上げて一緒に祈っていきたいと思います。突破する祈り、私たちの叫び声を持って天の窓がこの場所にこの午後大きく開かれていきますように。今宣言を持って叫び声を持って主の前に祈っていきましょう。主させてください。あなたの御顔を仰ぎ見、私たちの人生がひたすら主よ、あなたの御前であなたを求める、その人生でありますように。どうか子羊であられるイエス様、あなたの目を見つめ続け、子羊が行くところはどこでもついていく。黙示録14章に出てくる14万4000人の主の生徒たち、その生徒たちは白い衣を着、子羊が行くところにはどこでもついていく。彼らは汚れのない者たちであった。なぜなら彼らの口には偽りがなかったからである。今私たちがこの祈りの家の中で主を礼拝し賛美し、主を褒めたたえるとき、私たちの口が主によって清められ、賛美で満たされ、祈りで満たされ、本当に主が私たちを清め整えてくださっていることを感謝します。この午後も子羊であられるイエス様、あなたの目を見つめます。あなたが導かれるところに私たちを導いてください。すべての教会の頭はイエス様あなたです。私たちの本当に頭はイエス様あなたです。すべてのこの地上天地万物、その中心はイエス様ご自身であられることを感謝します。今本当に天を見上げます。もう一度御座に、御座に、御座にいます子羊よ、挨拶してですね、その場所にお座りください。
ハレルヤ、お願いします。この午後もですね、本当に注意期待したいと思います。特にこの午前午後はですね、予言について、神様の言葉、予言というのは私たちはなんか浮ついた、ふわふわしたものというイメージがありますけど、この講義を通して予言というのは御言葉に基づいたもの、本当に御言葉の真理の回復であり、また主ご自身父の心を解き明かすもの、そのことをですね、知ることができます。本当に私たち期待を持ってこの午後も臨みたいと思いますが、その前に感謝の捧げ物の時を持っていきたいと思います。自由にですね、喜び持って、今回セミナー代をなしにして遠方から来られている方もいますので、そんなに大きなプレッシャーがかからないようにという願いを持ってですね、自由研究にしています。これはもう神様との関係の中で自由にしてください。では一曲賛美して、走り続けます。この午後も主に感謝して、大きな拍手を主に上げていきましょう。アメン。ありがとうございます。ありがとうございます。皆さん、本当に神様に私たち大きな期待をしたいと思います。この数日間のセミナーを通して、本当に大きなチャレンジを受け、私たちがこのダビデの幕や祈りの家、そこに命をかける、そのことに本当に何度でも何度でもですね、思いが新たにされ戻されているということを感謝したいと思います。この後ですね、先生をお迎えしたいと思いますけど、キム・ソンギュ先生ですね、プリスクラ先生が、泉先生が大丈夫ですか、ちょっとじゃあ息を整えて水をですね、ちょっと走ってきたので ここにありました、ちょっと水を飲んで、まあ、ちょっとですね、メッセージに入る前にですね、昨日私はブルーのシャツを着てきたんです。するとですね、不思議と通訳のキム先生をメッセージするパク先生もですね、また本当に来られてるホ先生もみんなブルーのシャツを着てきてですね、すごいみんな一緒のシャツだなと。そして今日は紺色のシャツ着てきたらですね、ヘヨン先生もですね、ソンギョ先生もみんな紺色のシャツを着てきてですね、これ皆さん見たまの位置ではなく見た目の位置です。ということでですね、感謝を持って、平野先生、そして通訳をされる、泉先生、大きな拍手を持ってお願いしましょう。こんにちは。こんにちは。박혜영이라고합니다。박혜영전도사と申します。박호정목사님과함께같은교회를섬기고있고요。박호정선생도同じ教会で今使わされていますね。그래서같은이제키퍼슨도저희의전국에돌아가면서같이함께또섬기고있습니다。今키퍼슨스쿨も今全国を回りながら、共にティーチングをやっておられます。네、오늘은원래는오강을해야되는데。今日はね、もともとは今5つの講義を5つ目の講義をやらなきゃいけないんですけども、6강부터먼저한다음에6つ目の講義をやってから
그다음에저녁에5강을총체적으로다루는걸로하겠습니다자그리고また夜あの5つ目のあの講義をねあの박先生からあの皆さんに伝えられると思うんで네제가오늘이자리에서기까지그전에이제계속해서예배를드리며중보했습니다私はあの今日あのこの講談に立つ前にあのこっち来てずっと礼拝をしながら取りなしをしてきました첫날와서예배드릴때에첫日初めの日にあの礼拝する時に예배가운데그림을하나보여주셨어요礼拝の中で一つのあのビジョン要するにピクチャーを見せてくださったんですね네맑은물이흐르고あの綺麗な水が流れる정금과같은금순금들이이렇게안에있는것들을보았어요그래서미지의流れる미지의中に純金あの綺麗な純金光ってる純金が미지의中に流れていくのを見てみました여러분정금그순금들은어디에있는지아십니까강에서純金っていうのはあの川の中でどこにあるか皆さんご存知ですか상류가아니라하류에있습니다上流じゃなくて今一番の下流の中にあの純金はいますね그러면서저에게말씀을주신것은私にあの御言葉をくださったのは욥기23장10절욥기の23章の10節の御言葉をくださったんですね내가가는길을그가아시나니그가나를단련하는후에자私が行く道を主があのご存知だと내가순금과같이내가정금과같이나오리라는고백입니다純金のようにあの生まれ変わるっていう御言葉をあのくださったんですね강의상류부터하류까지내려올때에많은단련과많은훈련들이있었겠죠이마あの川が流れる時に上流から下流まで流れる時はいろんな訓練とか試練があったと思うんですね그금이순금과같이정금과같이단련해서정말그 100% 의금으로나오기까지깎이고연단하는일들이물속에서있었습니다자그런純金が本当に純金になるまでは本当に水の中で本当にぶつかったり汚れたりそれから切れたりそのいろんな苦難があったと思うんですね그러면서제게보여준그비전그픽처를보시면서말씀하시기를자それで私にそのあの絵を見せてくれながら主が語った言葉は여기에모인사람들이정금과같이일어나게될것이라ここに集まった人たちが純金のように立ち上がると予수の御声を聞きました그러나인내와기다림과순종으로나와야되는것이라だけど忍耐と待ちの序もそれからまた従順によってあなた方が立ち上がるべきだとそういうふうに主がおっしゃいました그순종은무엇입니까その従順というものは何事ですか어린양이인도하는대로따라가는신부의마음입니다자고시츠지가미치비크요니ついていく花嫁の心だと主がおっしゃいました그때여러분을주님께서정금과같이세우신다하십니다その時主が皆さんを本当に純金のように立ち上がらせると主がおっしゃいました여러분이정금과같이일어나는것을기대하십니까皆さん本当に純金のように立ち上がることを期待してますか아멘여러분이어떠한환경과어떠한상황가운데있을지라도주님이말씀하시면그걸순종하고정금과같이일어날것이라고또한고백하십니까皆さんどういう環境であってあなた方がどういうところに今立ち行っても皆さんが本当にその場で主に従順して純金の上に立ち上がることを皆さん従順しますか아멘여러분을그렇게인도하실하나님을기대하십시오皆さんをそういうふうに導く主に出して期待してください하나님은절대포기하지않는분이십니다감사마와제타의호기신하의가다ですね또한그다음날저에게보여주신말씀이있었습니다次の日に主がくださった御言葉があったんです에스겔서36장에서36장25절27절의말씀입니다에스겔서의3주25절36장3주6절의25세스から27세스오케이여기는제가그말씀을찾아나중에찾아보시고요皆さん後でちょっとあの皆さん御言葉を探してみてください중요한부분만을제가체크하며나아가겠습니다大切な部分だけチェックして皆さんにちょっと言いたいですね이말씀에보면맑은물이너희에게뿌려서라고합니다그런御言葉を見るときれいな水があなた方に流れるって言うんですね어떻게하신다고하시냐면정결케하겠다고하십니다あなた方が清めるためだと言ってるんですね그정결케는무엇이냐면너희의모든더러운것과
あの、あなた方の、あの、すべてのその汚れているものと、모든우상숭배에서정결케하겠다고하십니다。すべての空上礼拝から皆さんを、皆さんたちを清められるっていうことなんですね。아멘。여기의우상숭배는하나님보다더앞서있는자신의모든것환경들모든것입니다これ空上礼拝ということは神様よりあなた方が大切にするものですね。すべて。그정결케하시는물로말미암아나타나는현상이새영과새마음을주시겠다고하십니다그는기염에라레를뜨요ここで表せるということは新しい霊と新しい心を与えると指導されました이마음에있는굳은마음을제하고부드러운마음이되게해서私たちの内側にある固くなの心を清められて、それで柔らかい心にさせるっていうことで。하나님이새영과새마음을주어서하나님말씀하신대로그대로순종하는일들이있게하시겠다하십니다。神様があなた方に新しい霊と新しい心をくださって、神の御言葉に忠順するその通りに導くと指導しちゃいました。아멘。그래서하나님이말씀하시면그어린양이인도하시면어디든지따라가는자들로하나님이세우시겠다하십니다하나님의미코드바によって충전すれば반드시あなた方が子羊が導くようについてくるそういう人として皆さんたちを神様が導くと引っ張っていくという神様の미코드바だったんですね아멘여러분은그래서결국에는승리자가될것입니다結局皆さんは勝利者になるでしょう아멘아멘하나님이승리자로여러분을일으키길원하십니다감히삼아미나산다죠미나쇼리샷도시때다치아가르세르고도노존데마스아멘또기회가되면마다기회가되기래봐다음날뭐그오후세션저녁세션에말씀하셨던거를또나누기를원합니다자아도데마다기회가아래봐あの、ここの時に神様から語ったものに対してちょっと分かち合いたいと思います。アメン。ね、제가한국에서더크로스처치를섬기는부분은私は韓国でダークロスチャーチに使われている一つの部分は지금은목양을담당하고있습니다今は木曜を担当してるんですね。ね、그목양을하기전에는기도실에서중보기도팀장으로일을했었고요あの彼女はあの木曜の前は祈りの家の24時間の取りなしているチーム長として今までずっと使われたんですね。네지금은제가이제목양을담이렇게목양을하면서함께우리성도들을돌보고함께기도하는역할을하고있습니다예이마와아の生徒さんたちに使わされて生徒さんたちを見返りにしたりそういうことを今あの牧養として担当してます네그럼강의를시작하겠습니다講義を始めたいと思うんですけど、네、그6강의중보자의위치와기도입니다자 6番目のそのあの取りなしのあの身元ですね강의한 1つ日本語1つください네다피셨습니까여러분6강중보자의위치와기초입니다자도리나시때의지위와위치ですね여러분중보기도가무엇이라고생각하십니까皆さん도리나시와何だと思うんですか역시아무도대답을안하시는군요다른뭐고대나이라이ですか저는질문을좀많이하는스타일입니다아다시야시문과오이호ですね아시는분은이게답이다감을잡으시면그냥소리치시면됩니다皆さんちょっとあの知ってる方はみんな答えを出してください아멘아멘여러분중보기도는무엇이라고말씀하시고싶으십니까皆さん도리나시와난다と思うんですか하나님의마음을기도하는거아멘또다른어떤분他には하늘과땅중간에쓰는거아멘또다른어떤것이있다면요나는중보기도를내개인적으로이렇게표현하고싶다라고하시는분들아다시아아도리나시에대해고진적인고유니표현시다이という方いらっしゃらないんですか파스야빨리네중보기도는하늘과땅을연결하는하나님나라차원의기도하나님땅과
하늘과의사이에들어간것맞습니다자本当にあの鳥なしっていうのは神様とあの地の間にそのあの立つっていうことが間違いないんですね。또한중보기도는창세전에하나님이이땅가운데이루고자하는것들을또한우리가그것을이루어드리도록중간에서통로역할을하는것도맞습니다鳥なしっていうのは神様とあのこのあの神様が本当に天地創造の前に神様のその御心に対して成し遂げたいっていうものを私たちが成し遂げられる通路になることでもあるわけなんですね。중보기도를통하여서하나님의나라하나님의통치가이땅가운데임하는것입니다鳥なしの祈りを通して神様の御国神の統治がこのように現れることでもあるわけなんです나의어떠함이아니라내주변의어떠함이아니라하나님나라차원의어떠함이땅가운데임하는것입니다私がどうであれ神様がどあのな何がこの世がどうであれ神様の御国の次元がこの世に現れるということが鳥なしなんですね아멘그러기때문에누가가장싫어합니까그러기때문에누가가장싫어합니까ですから誰が一番嫌うんですか오케이사단맞습니다사단도는도리ですね사단은그래서끈질기게우리의영과혼과우리의육을공격합니다ですから사단はもう本当にねしぶとく私たちの霊魂それから肉体にして攻撃してくるわけなんです자신의연약함을공격해서분열되게만들고自分の一番弱いところを攻撃して分裂させたり자신의연약함의육체의어떤부분을건드려서일어서지못하고뒤로다운하게만들고自分たちのその肉体の弱い部分のところを触ってそれでダウンして立ち上がらないようにさせたり그래서전진해서하나님의나라를볼수없게끔만드는게사단입니다ですからそれで進めて神の御国を見られないようにあのすることが사탄の役割なんです사탄은너무나귀신같이우리의연약함무엇인지알고있습니다사탄は本当にもうあの私たちの弱いところよく知ってます。어떤사람은재정이가장연약한부분일수도있고요。ある人はあのお金に対してちょっと弱い部分があるんですね。어떤사람은건강육신의어떠함이가장연약한부분일수도있습니다。ある人はあの肉体の健康が一番弱いところがあにの人もいるわけなんです。근데어떤사람은재정도건강도아니에요。관계가제일먼저연약한부분이고큰부분을차지하는경우도있습니다ある人はあのお金もまだあの健康でもなく関係に対してすっごい弱い部分を持っててそれを一番大切にしてる人がいる人もいるわけなんです그래서사단이어떻게공격합니까ですから사단はどういうふうに攻撃するんですか제일연약한부분을먼저펀치로치기시작합니다一番弱い部分を叩いて叩いて叩くんですね우리한테끊임없이거짓말로참소하며그중보기도자리에가지못하게합니다뭐本当にねしぶとくあのもうやめないで本当に私たちのそのあのもう本当にあのいろんなところを攻撃してそれでその鳥なしのその場所に行かれないようにするのが사탄の働きなんですね이런식으로하지요너가거기가면모든계약이깨질거야あなたがそこに行ったら全ての契約が放棄した破壊される너가중보기도의몸에가면너의마음과너의육신은아플거야あなたが鳥なしのところに行ったらあなたの心と体が悪くなるよと너가중보기도모임가면너의엄마가너를싫어할거야あなたが鳥なしのその集まりに行ったらあなたのお母さんがあなたを嫌うでしょうとか계속해서우리를참소하며거짓말로유인합니다계속して私たちに嘘をついたりそれであの私たちをあの騙していくわけなんですね여러분기도하러가기전에이런거느껴보신적있으십니까皆さんあの祈りの前にこういうことをあの感じたことありますか이럴때에여러분그것을뚫고그기도의자리에간다면하나님의임재와응답하심을보게될것입니다皆さんそういう時に皆さんがそれに対して皆さんが立ち上がってそれをね打ち勝てば皆さんは鳥なしの手にあの場所に行けば勝利するでしょう이게브렉스루의기름부으심을받는첫단계입니다これがブレクスルのあの油注ぎを受ける第一番目の段階なんですね그래서여러분이중보기도의몸에가면하나님의행하심들을보게될것입니다皆さんが鳥なしのところに行けば神様の行っていることを見られるでしょう예그러면교재안에믿음과선포의원리라는작은글씨가있을것입니다皆さん믿음과선포의원리라는신고또あの宣言の権利っていうあのところがありますね네이거한번다같이
믿음과선포에나온모든말들을함께다읽어보도록하겠습니다자皆さん一緒にお読み出しますせーの선포宣言아멘, 아멘여러분믿음의선포는영계를움직이는힘이있습니다皆さん信仰に対しての宣言というものはあの霊的な世界を動かす力があります그러면믿음이라는것이무엇입니까자皆さん信仰というものはどういうものなんですか믿음은요히브리서에보면두가지야고보서에서도두가지로나타냅니다자신고때문에헤브라이비토나대가미모그리고야고보나대가미니모두가지니알아와세때는ですね야고보서에보면행함이없는믿음은그자체가뭐라고요죽은믿음이라고해서나옵니다자야고보나대가미를보면또行いがない信仰は死んだ信仰だと言いますね또히브리서11장6절에보면자헤브르나대가미노시의시는1세스6세스를믿는나라와믿음없이는기쁘시게못하나니라면서신고가나이또요로코바세라에나이또言ってるわけなんですね믿어야할지니라라고나라가나옵니다신지를뵙기다っていうことになってるわけなんです이때이제믿음을한번우리가보겠습니다그런時に私たちの신고を見てみましょう믿음이없이는할때믿음은페이스고자信仰がないっていう時の信仰っていうのはフェイスっていうことなんですね명사형입니다これは名詞なんですね뒤에나오는믿어야할지니라할때믿음은 believe 동사입니다자信じるべきだっていう後ろに出てくるものは動詞って言って信じるっていう believe っていうものなんですね야고보서에행함이없는믿음은곧무슨믿음이라고요죽은믿음이라고했습니다야고보には行いがない信仰は死んだ信仰だと言いましたね。皆さん、한번생각해보겠습니다。皆さん、ちょっと考えてみてください。제가 IS나 여러분이 어떤 극단 무슬림에 잡혀갔다고 합시다。じゃあ、もしかしたら 私が IS に捕まったり、極端のムスリムに捕まえたとしてみましょう。그 IS나 무슬림이 타겟하는 건 무엇입니까 IS の무슬림が 今 타겟としているのは どこですか キリスト教ですね。네목을자르거나사지를자르거나하형을시키거나높은데서그냥떨어뜨려서낙상해서낙죽게만듭니다자굽이어깃다리그리고마다모야시다리뭐옷도시때고르시다리고이고도시마스네이때는남녀노소가없습니다그런時は노진뭐그리고오독뭐女も別に区別がないわけなんですね근데제가거기에끌려갔어요もしかしたら彼女が今そこに連れられて行ったとしましょう또여러분중에누군가가끌려갔어요皆さん誰かが서쪽に連れられたとしましょう근데 IS 단원이와서その時に IS のその一員が来て너크리스찬이니あんたクリスチャンなのって물어본다면여러분어떻게하시겠습니까기꾼であるならば皆さんどうします여러분이생각으로는나크리스찬맞아나오로지주님을위해서나헌신한자야라고생각하고皆さん考えでは私は本当のクリスチャンだよ私はもう主のために生きるんだよって言って考えだけでやって근데행동으로는아니라고표현을한다면じゃもしかして皆さんがそういうふうに心で思いながら行いとしては違うよって言って表現するんであるならば이게진실한믿음일까요それが진솔な信仰でしょうか이게바로죽은믿음입니다それが本当に死んだ信仰だということなんですね。우리가머리로생각한것을행동으로옮길때참믿음이나타나는것입니다。私たちが頭で考えているものが本当に行動として移した時にこそが本当に信仰だということなんですね。아멘。그믿음으로믿음의선포를하기시작할때에その信仰を持って信仰の宣言をした時に하늘에서하나님이듣고천사들이듣습니다。天から神様が聞き、御使いたちが聞くでしょう。하나님께서천사들을보고부리는종이라고하셨어요。神様は御使いを使わせられているしもべだと言いました。우리를섬기도록만들었다고하셨어요。私たちを使うために使わせるために作ったそのしもべだと言いました。그래서여러분이믿음의선포를하면누가움직여요
皆さんが信仰の宣言をするんだったら誰が動くんですか？하나님이그걸들으시고섬기고부르는종천사를명령하기시작합니다감히사마가된가라아나타가다나새끼메소리から宣言を聞き미츠카요오쿠르데쇼그래서그천사가하늘에서움직이고일을하기시작합니다소로댄시다치가다치아가리소리から우고키하지메로요는나른데쇼때로는영적전쟁에능한천사들을보내주시고요도끼니와레이테키나다다카이가우마이세댄시다치오쿠따리우리가기도를잘할수있는돕는천사를또한보내주시고요와다시다치가오이노리가음악그되기리오니다스키비다스키노시라서는미츠카요오쿠따리하나님의비밀스러운것을전달하는그메신저의역할을하는천사들도또한보내주십니다가미사마는오크나오크기오도스타일을그메신저的な그미츠카에모오크르데쇼그래서여러분안에믿음으로온레마나로고스나어떤핵심과핵심들이믿음으로선포되어질때皆さんの、信仰によって、皆さんが受け入れたレーマとか、もしかしたら御声をみんな、宣言するときに、하나님이그걸들으시고일하기시작하십니다감히사마와소리를듣기하다라이때그래를되셔영계가움직이기시작합니다레이테키나세카이가우고끝이고도난ですね하나님은민수기에내귀에들린대로내가행하리라말씀하셨습니다감히사마와민수기니와다시는미미니기꺼이때도리니와다시가오고나오또고시라오시라따와께난です여러분이믿음으로선포하기를축복합니다皆さんが信仰によって宣言することを祝福します。우리의생각까지도주님이다러라고생각할수도있지만皆さん、神様が、あなた方の残骸までみんな知ってるからっていうことを考え、皆さん知ってますよね。우리가믿음을갖고선포하기시작할때에私たちが信仰を持って宣言した時に하늘에서듣고天から聞き그것을움직이기시작합니다それを動かすようになるでしょう근데이때선포할때누군가가또듣고있어요その時に私たちが宣言する時に誰かがまだもう一人が聞いてるんですね믿음은들음에서난다皆さん信仰は聞くことから始まると言ったんですね우리가믿음으로선포할때누가들어요私たちが信仰によって宣言する時に誰が聞くんですか먼저내자신이내귀로듣습니다まず一番目自分自身が自分の耳で聞くんですね그래서믿음이자라나는역사가있습니다信仰がだから育てるっていう働きがあるんですね그리고누가듣습니까その次誰が聞くんですか회중들과함께동역하는자들이됐습니다皆さんが宣言した時に会中ともにいる人たちが聞くわけなんですね그래서힘이더많이강력하게생기게되는것입니다ですからその時に合わせて力が合わせられるということなんです우리가믿음의선포를하고확심하여기도할때에私たちが信仰の宣言を知ってともに一緒になってお祈りする時に더강력한능력이되어서하늘문을여는일들이있는것입니다교력的な力になり天の門を開くようになるでしょう그리고또누가들었습니까その次に誰が聞くんですか우리가선포할때에공중권세잡은자있다이세상에다스림을가지려고하는자들이또한듣습니다私たちが宣言した時に空中のもろもろの悪霊が聞くんですね그리고하나님이들으시고천사들이들어서이어둠의주관자들을それから神様が聞きまた御使いが聞いてこの暗闇の権威を持っているそのサタンたちを迫が打ち破るわけなんですね。그래서사탄도우리의능력의선포믿음의선포를들으면그들이묶이고매이고패지는일들이있는것입니다ですから사탄も私たちのその宣言力ある宣言のその宣言を切ったら彼らも縛られたり壊られたり壊されたりすることができるわけなんです。アメン。그래서여러분담대히선포하십시오。皆さん大胆に宣言してください。나는할수없어가아니라나는자신있게믿음을가지고나는하나님의아들이다나는행할수있는자다라고선포하십시오私は神の息子だと私は行うことができるって言って自信を持って宣言してください。アメン。네중보기도의세가지형태를이제보겠습니다皆さん、取りなしの3つのスタイルを見ます。중보기도자의세가지의위치입니다。자、자取りなしての3つの地位ですね。이건다른말로해서중보자의능력사역이기도합니다。자、これは別のことで言うならば、取りなしての力の働きっても言ってるんですよ。우리키퍼슨책에보면、자키퍼슨의この本を見ると、처음이전략적전투형태。자戦略的な戦いの形っていうんですね。두번째가청원과방향의형태。청원과방향의형태。
じゃ後ろのページですね。宣言の求めと主の御声を答えるスタイル。ねえねえねえ。그리고세번째가목자적마가섬의형태의기도입니다자3번目가복사的なその祈りスタイルですね이세가지의형태는우리가중보기도할때나타나는형태입니다これは取りなしの時に現れるそのスタイル姿ですね이한형태가강하게나타나는자들이있는데これ強くこのスタイルが出てくる人がいるんですけれども그것은그부분에강한기름부심을받은자들이기도합니다これはすごくね大きなね油注ぎを受けた方たちだと思うんですね예를들어서기도하자그러면祈りましょうって言ったら어떤사람목소리가와하고나가는경우가있어요ある人はね声がわーっと大きく出る人がいるんですね우리가돌파하며환상하며환상을지르며기도합시다그러면突破して本当に大きい声出して祈りましょうって言ったら저처럼목소리가크게나오는자들이있습니다彼女みたいに声が大きく出る人がいるんですね그래서이런별명이붙여졌습니다저는こういうニックネームが아다나というものが付けられたんですけど여자박호종女박호종또사자다라고얘기도합니다別に目は獅子だとライオンだと제가기도할때는멀리서도제목소리를안다고합니다だから彼女が祈ると遠くからでも박혜영伝道師の声はみんな見分けるって言うんですね이런자의특징은영적전쟁에민감하다는거예요こういう人たちの特徴っていうのは霊的な戦いに敏感な方ですね영적전쟁할때목소리가갑자기커지거나霊的な戦いの時に急に声が大きくなったり얼굴이빨개질정도로열망함이생겨서막몸을부들부들떨면서기도하거나顔が真っ赤になって体を震えながらうわーって言って祈ったり주예수그리스도의이름으로주예수그리스도의이름으로계속해서선포하며기도하는자들이있습니다주예수를믿어야돼예수를믿어야돼계속して고해대생계する人がいるわけなんですね이런분들이영적전쟁에능한기름부심을갖고계십니다こういう方たちが霊的なその戦いに力を得る油注ぎを受けた方たちなんですね이런분들이돌파하며뚫어내며하나님의인재를그땅가운데갖고게하십니다고이시도가다가돌파시때하나님의인재를갖고부여나소유하다라껴시때그다살와게난です그래서우리가먼저중보기도를배워보도록하겠습니다ですから마저先に私たちが取りなしの祈りを学ぶことにしますちょっと通訳変えます私ちょっと体の状態が今悪いんで甲状腺なんで今日病院行く予定だったんですそれで倒れしたのなの今이시간이아주중요한것같습니다오늘차목사님감사합니다이시간을위해서멀리서택시타고막뛰어오셨는데너무나감사합니다네찬사님감사이시간이공격이많습니다やっぱり霊的な攻撃もたくさんあると思いますのでぜひ여러분깨어서기도하시면서강의를듣기를네축원합니다ですから皆さん目を覚ましてですね本当にこの講義しっかり聞いていただきたいと思います아멘아멘크게행하실주님을기대하면서우리계속해서강의나가겠습니다大いなることしてくださる私たちの主に期待したいと思います네첫번째중보기도제의세가지형태중에서전략적전쟁형태를나누도록하겠습니다取りなしの祈りの3つの形の中で戦略的な戦闘型の祈りについて分かち合いたいと思います이건다른말로하면영적전쟁하는중보기도자これは他の言葉にすると霊的な戦いをする取りなし手ですね몸으로하는영적전쟁전투もう私たちの体を張ってする霊的な戦いの祈りですね이것을 YM 에서는 YM 여러분알고계십니까皆さん YM 知ってますね YM 에서는영적전쟁터위에라고표현하고있습니다 YM ではですね霊的なその戦いの戦場の上でっていう表現をします제가 YM 출신입니다私は YM の出身ですね한7년8년정도간사로섬겼고요その YM の韓国のスタッフとして7年8年ぐらい使いました중보기도센터에서학교를빌더하고또한섬기는일들을했습니다 YM の取りなし祈りのその学校ですねそこでスクールをビルドアップするそういう働きをしました
그래서이다른말로하는영적전쟁터위에그러면흔히와이에서많이쓰는용어입니다ですからこの霊的な戦いの戦場の上でっていう表現はワイアムではよく使う表現ですね。영적전쟁과영적전투에대해서여러분어제우리목사님을통해서들으셨죠霊的な戦い、戦争と霊的な戦闘についての使い分けについては昨日パク先生から聞きお聞きになったと思いますけども그리고여러분선십아들됨에대해서도배웠습니다皆さんまた三子父神の子である身分についても学んできたと思います우리가이중보기도할때도이정책성우리의신분이가장중요합니다ですから私たちが霊的な戦いをするときに最も大事なことが私たちの身分ですね내가누구인지알때自分が何者であるかを知るときに상대방이어떻게어떤모양으로서있든지간에敵がどのような形で私たちの前に立ちはだかっても우리는쫄지않을수있어요私たちは怯えることがないですね우리는담대할수있어요私たちはその中でも大胆になることができます그래서우리내자신이하나님의아들이라는정체성을알때에ですから私たち一人一人が自分が神の子供たちであるということを知るときに앞에아무리무서운흑암에어떠한것들이서있다하더라도私たちの目の前にどんな暗闇の勢力が立っていたとしても우리는이길수있는힘이있는거예요私たちは勝利することのできる力がもうすでに与えられているんですね두렵지않고담대히돌파할수있는힘이나오는거예요恐れずに大胆にブレイクすることのできる力が与えられています아멘여러분하나님의자녀들맞으십니까皆さんは神の子供たちであるっていうことを分かってますね아멘어떤것도두려워할수없는강한존재입니다他の誰も恐れることがない強い神の子供たちであります아멘이거는더뒤에가면신분에대해서전체성에대해서조금더다룰것입니다あとでもうちょっとこのことは言いますけども여러분많은중보자들이일본땅한국땅열방가운데서일어나고있습니다今全世界的にですね鳥なしの祈り手たちが日本でも中国でも韓国でも立て上げられています근데여러분기도할때영역이바뀌었습니까皆さん祈ってる時にその祈る領域が変わってきていますか여러분기도할때사람들이변하는것들을목도하셨습니까皆さんが祈る時に人々が変えられていってるのを見てきますか여러분기도할때에복음을들으려고오는많은회중들을경험하신적있으십니까皆さんが鳥なしの祈りをするときに福音を聞くために押し寄せてくる人たちを見たことはありますか여러분기도할때그땅의영적기류를바뀌는것들을경험하셨습니까皆さんが祈るときにその地の霊的な空気が変わってくるのを見たことありますか이게영적전쟁에승리할때바로그런일들을경험하게되는것입니다私たちが霊の戦いで勝利するときにそういうことが起こるのを見るんですね영적전쟁이딱하고오는것이아니라霊の戦いというのはもうパッと現れるわけではなくて여러분이기도하기시작하고하나님을경배하기시작할때에皆さんが神を礼拝し祈り始めるときに그땅을잡고있는어둠의권세어둠의주관자들이その地を占めている暗闇の主権力が더이상하나님을경배하지마これ以上も神を礼拝するな이땅은내것이야この地は私のものである너기도하지마お前たち祈るのやめよう내귀가아파もう私の耳が痛い그러면서기도하지못하게합니다そのようにして私たちの祈りを妨げようとするわけですね이게뭡니까これは何でしょうか연접전쟁의시작입니다霊の戦いの始まりですね그래서우리는이때에예수그리스도의이름으로ですからそういう時の私たちはイエス・キリストの名によって모든만물을창조하시고그창조한만물들을다스리는하나님의권능을갖고있는자녀로서すべての万物を作られたその神様の子供であるっていうその特権を持って담대히일어나서이땅은주의땅이라고선포해야되는것입니다その時に大胆に立ち上がってこの地は主のものであると宣言しなければなりません아멘근데우리가삶이이렇게되면얼마나좋겠습니까私たちが実際にそのように日々生きることができれば素晴らしいんですけども근데우리는삶을살면서너무나많은것들가운데이중요한기도를놓치게됩니다しかし私たちは日々の歩みの中ではこの大事な大切なこの祈りを忘れてしまうんですね너무삶이분주하고아마리にも歩みその人生が忙しくて하나님의음성을듣는시간이따로없고神の御声を聞く時間が別にないし주일이아니면하나님을예배하는시간조차도없고日曜日にならなければ礼拝することもない그리고맨날옆에있는사람하고싸우기일수입니다そしてほとんどは周りのそのクリスチャンの友達と兄弟姉妹ともう戦ったり言い争ったりすることが多い
여러분중보기도자는기도의자리에있어야되는데取りなし手たちはですねその取りなしの場にいないといけません기도의자리에있지못하도록祈りの場にいることができなくさせる。サタンは귀신은우리를계속해서攻撃하고있는것입니다。そのように悪霊はサタンは私たちを攻撃するわけですね。여러분선지자의삶을살길원하십니까？皆さんは預言者の生き方をしたいと願いますか？하나님의말씀을듣고그걸선포하며능력가운데삶을이루어가는삶을살길원하십니까？主の御言葉を聞いてその力の中で主の力の中でそれを生きるものとなりたいと願いますか？아멘。그것은매일매일꾸준하게주님과독대하며기도하는자리가있어야됩니다そのようになるためには毎日毎日の生活の中で主との主との交わりの時間主に会う時間が必要であるということですね계속중보기도자리에나아가고毎日その取りなしのその座に進み出ていき계속주님과기도하며독대할때에毎日主と共に交わり祈るときに그때우리에게선지적삶의기름부심이오기시작하는것입니다その時に私たちに予言的な生き方の油注ぎが来るわけです그때하나님이우리가운데기름부으셔서우리가어떻게기도할지를알려주시기시작하는것입니다その時に神様は私たちに油注いでくださってどのように祈るべきかを教えてくださいます이스쿨을통해서여러분이중보기도자가되는것이아니라このスクールをやったからといって皆さんが取りなし手となることができるわけじゃないんです여러분이기도의자리에있을때중보의자리에있을때기도의장군들이되기시작하는것입니다皆さんが取りなしの祈りの座にいつも行くときにそのようにするときに皆さんは取りなしの将軍たちとなることができます아멘그래서여러분축원합니다여러분이계속해서기도의자리를지키시기를축원합니다ですから皆さんにお勧めします日々の祈りの座を守ってください그래서여러분이여러분삶가운데하나님이주인되시고하나님이인도하시는것들을경험하시기를축원합니다そのようにして皆さんが人生の中で自分の人生の主が主であることを毎日日々経験するようになってください도시를변화시키고도시가운데하나님의나라가임할수있는그기맨으로일어나시기를축원합니다その町が変革されその町に神の国が来ることのためにキーパーソンとして皆さんが用いられてください아멘出애굽기17장8절에서15절의말씀이교재에나왔습니다テキストにはですね出エジプトの17章の8節から15節が出ています여러분이말씀이무엇인지알고계시죠皆さんはこの御言葉の中身の内容を分かってますね이건무엇이냐면그아말렉과이스라엘의전쟁하는모습을나타내는말씀입니다テキストの27ページですねこれはアマレクとイスラエルが戦うその場面です이말씀안읽어보신분この御言葉読んだこと皆さんありますよね다아시는말씀이죠皆さん知ってる御言葉ですよね네아멘이말씀이이제연쇄전쟁에대해서종합적으로표현되는말씀입니다この御言葉が例の戦いについての総合的な表現が記述がある箇所だということですね이말씀이몸으로서어떻게중보하는지를나타내는말씀입니다これが体として主の体としてどのように取りなしをするべきかを教える箇所ですね출애굽기이말씀을보면出エジプト記のこの御言葉を見ると모세의자리가있고モーセの座っている場所がありますフルがアロンの자리가있습니다アロンとフルがいる場所があります또한이스라엘의백성이산아래서행하는것들이또한나타나고있습니다이스라엘의民がその山の下でやっていることが出てきます그래서이거는총체적으로이스라엘백성모세와아론또한여수아의어떠함들을볼수있는말씀이기도합니다ですからこれは相対的にイスラエルの民特にモーセ、フル、アロンそしてヨシュアがどのようにしているのかを見ることのできる箇所であるわけですね어떻게입체적으로전방위적으로싸우는지를나타내는말씀입니다どのように立体的に全方位的に戦うことができるかについて書いてあります아멘아멘그래서우리가한번이말씀을차근차근쪼개보겠습니다ですから私たちはこの御言葉を詳しく見ていきたいと思います出エジプト17章12절에보면出エジプトの17章の12節を見るとモーセ의팔이피곤하메라고되어있어요モーセのその腕がですね疲れてきてるということが書かれていますね교재에는안나와있고성경책에나와있습니다聖書の箇所にありますねモーセがその手が疲れてきたということですね아론과훌이그들이라고표현되어있는데아론과훌이무엇을갖고오냐면돌을가져옵니다모세의手가重くなって아론과훌이石を取って持ってくるわけですね그래서모세를앉힙니다そしてそこに모세を座らせるわけですね
그래서아론과우리한쪽에서는이편에서한쪽에서는저편에서그팔을들고それでモーセの両側にアロンとフルが立ってその腕を支えるわけです。그모세팔이내려오지않게붙잡고있을때에そのモーセの手が降りてこないように支えていた時に出エジプト17章12절에는해가지지않도록내려오지않더라라고표현되고있습니다17章の12節には火が沈むまでモーセの手は降りてこなかったんですね見るとい결과로어떻게됩니까이스라엘이아말렉싸움에서승리하는일들이있습니다この結果이스라엘은아말렉과의전쟁에서이겨는것입니다모세가팔을올리면누가승리를해요모세가手を上げると誰が勝利しました이스라엘입니다이스라엘ですね모세가팔을내리면모세가手を下ろすとどうなりますか아말렉이일어나기시작합니다아말렉が勝つんですね優勢になるわけです이걸본훌과아론은어떻게했을까요これを見た훌と아론はどうしました이때돌을가져다가この時に石を持ってきて저는처음에이렇게생각했어요私は最初はこう思いました아론과훌이이렇게서있고아론과훌이こう立っていて가운데서모세가이렇게팔을듣는줄알았어요その真ん中でモーセは手を上げてると思いました근데그게아니라아론과훌이돌을가져다가そうじゃなくて記事を見ると아론과훌이石を持ってくるんですね돌을이렇게딱가져서놓고모세를앉힌겁니다모세のところに石を持ってきてそこにモーセは腰をかけるわけですね그래서모세가팔을들때아론과훌이딱잡기에적당한앉음자세ですからそのモーセが座った時にアロンとフルはそのモーセの手を支えやすいそういうちょうどいい高さですね아론과훌이참지혜가뛰어난것같습니다ですからアロンとフルには知恵があるわけですね팔을올리면같이힘드니까딱잡기에좋은자리에모세의팔을잡을수있도록ですからただ立ってる状態で手を支えるんだったらお互いみんな疲れるわけだからちょうど座ってると握るだけでちょうどいいですよね그래서결국그모세의팔이해가지기전까지내려오지않아서승리하는일들을보게됩니다結果的にそのことによって火が沈むまでモーセの手は降りないようになったんですね이게결국몸이함께기도함으로승리하는것을맛보는장면입니다ですからこれが結局その主の体が一つとなって勝利をするそういうまあ状況であるわけですね여러분이말씀을보면서여러분연첫전쟁의중심이어디있다라고생각하십니까皆さんはこの御言葉を読んで例の戦いの中心はどこにあると思いますか승패의자리가어디에있다라고생각하십니까その勝敗はどの場所で決まったんですか여호수아는전쟁터아말렉전군사와함께아말렉그적군과앞에서열심히싸웠어요요시아와ですねもうアマレクの前で一生懸命戦ってるわけですね여러분앞에적군이있는데대충대충싸울사람이아무도없지요目の前に敵軍がいるのにいい加減適当に戦う人はいません왜냐면잘못지르면자기가죽거든요もう一歩間違えば自分が刺されて死ぬわけだから힘을잘못조절하면자기넘어져서자기가죽거든요もう自分のそのバランスが崩れたら倒れて自分が刺されるわけだから그러니까어떻게돼요모세는죽을힘을다해서적군과싸울수밖에없는것입니다여호수아아죄송합니다여호수아는요시아와もう命がけでもう全ての力を振り絞って戦うわけですよね물론여호수아가그전쟁터앞에서칼로점적으로싸우지만もちろん専門的にこのヨシアはその戦場の最前線で戦っていますけども승패의자리는어디에있었습니까勝負が分かれたところはそこではないんですね결국모세의자리였습니다結局その勝敗はモーセが座ってるそこで決まるわけですねね、제가잘못그리는그림이지만絵が下手なんですけども여러분의이해를위해서皆さんの理解のために못그리는그림으로그림을그리면서설명을하겠습니다ちょっと下手な絵でも我慢して見ていただきたいと思います아말렉과싸울때모세는산에있었습니다아말렉と戦ってる時にモーセは山にいました모세혼자팔을올리고있었고모세はこうやって手を上げていました隣には누구예요誰ですか아론과훌입니다아론とフル です사람같이보입니까人間に見えますか아멘그리고여호수아는そしてヨシアは여기서この山の下で
칼을들고剣を持って누구랑싸웁니까誰と戦ってますか아말렉과전쟁하고있습니다아말렉と戦っています근데사실모세가팔을내리면ところがモーセの手が降りてきてしまうと그림너무못그린다고웃는거죠その私の絵をあざ笑ってるんですか모세가팔을내리면여호수아는칩니다모세가手を下ろしてしまうとヨシア率いる軍勢はもう劣勢になるわけですね근데모세가팔을올리고있으면여호수아가아말렉을쳐서이기고있는모습을모세가手を上げてるとヨシアがですねアマレクを打って勝つわけですね그리고이스라엘백성이이앞에서응원하며기도하고있죠そして이스라엘의民はですねここで応援しながら祈ってるわけですね결국싸움의승패는어디에있는겁니까結局この戦いの勝敗はどこで決まるんですか이곳모세가팔을들고있는이곳이었습니다모세가手を上げているその場所です왜요여호수아는자기목숨걸고싸웠습니다どうしてですかヨシュアは自分の命がけの戦いをここでしています절대함부로칼을날릴수는없었어요もういい加減なことは決してできません왜냐면잘못하면자기가죽거든요もう一歩間違えば自分が殺されるからです근데도불구하고모세가팔을내리거나올리거나할때에しかしそのモーセが手を上げたり下げたりするときに여호수아는지거나이거이기거밀리거나아니면쫓아가서승리하거나라는그런경험それによってモーセの手の動きによってヨシアは劣勢にもなり優勢にもなるわけですね여러분승패의자리가어디입니까皆さん勝敗が決まる場所はどこですか중보기도하는그자리입니다取りなしが行われるその場所です하나님의말씀을듣고손을올리기시작할때에여호수아는승리하기시작한것입니다神の御言葉を聞いて手を上げる時にヨシアは勝利するんですね근데모세가너무나이가많았죠しかしモーセは非常に年寄りだったんですね여러분일본에서는어떻게벌을받는지는모르겠는데日本では罰を受けた時にどういう罰を受けるのか分かりませんが한국에서는단체기압이라는게있습니다韓国ではですねもう一人何か間違ったらもうみんなが罰を受けるんですね요즘에는잘안하는것같아요最近はそういうのあまりないですけども7、80年代때는그런게많았습니다70年代、80年代には多かったです나이가살짝나오려고하는데年がバレそうになりましたけども우리의전체체별중에하나가손을들고양손을들고전체벌중아마소노민나가우케르바츠노슈리노히토츠데스네両手を上げさせられて1시간이고1시간30분이고들고있으라고합니다뭐手を上げたまま1時間でももう2時間でもいないといけない이게전체체벌이었어요これがもう罰ですね딱봐도누가잘못하고있는지앞에서도보이기때문에그냥두손을올려서한시간이건한시간반이건이렇게쭉뻗고손을올리는벌들을받았습니다뭐선생님앞에立ってますからもう誰が下ろすのかすぐ見えますみんながそうやって手を上げてですね1時間も2時間も罰を受けるわけですね근데그것보다더힘든거는しかしそれよりも苦しいことは앞으로나란입니다もっと苦しいのはこのまっすぐに手をこう伸ばすですね두손을앞으로나란히해서両手をこうやって伸ばして동일하게한시간이나한시간반을이루고있는겁니다さっきのこれと同じように1時間も1時間半もいるわけです여러분이렇게될때어떻게나중에어떻게되는지아십니까最後はどうなってくるか皆さん分かりますか팔이흔들리기시작하더니もう手が震えて내려가지도않고올라가지도않습니다降りても来ないし上がってもいかないですね근육이다마비된거예요筋肉が麻痺するわけですね다음날여기가완전히난리가나죠次の日にはもうこの肩がもう凝って大変なことになります앞으로나란히벌을받으면어떻습니까前にまっすぐ伸ばすこの罰を受けると점점내려가더니もうもっともっと降りていって여기서딱멈춥니다これぐらいでも止まります올라가지도않고내려가지도않습니다それ以上上がりも下がりもしないんですね이런벌들을우리가받았습니다こういう体罰を学校で私は受けてきました지금은없어진체벌중에하나입니다今はなくなりましたけども지금제가이말씀을드리는이유는この話を皆さんにする理由は모세가연세가그렇게많았는데모세와오지이찬났다더니몇시간을그들고있었다는거예요난시간뭐고야때이루어게됐네그러니까어떻게말씀가운데だから見言葉どう書いてありますか팔이피곤함에올라가지않더라라고했던거예요모세의手가ですね重くなってもう上がらなくなったって書いてありますよね그래서결국훌과아론이옆에서잡아주는일들이있었죠だから結局はフルとアロンがですね隣で支えないといけなかったんですね。이자리기도하며예배하며영적전쟁하는이자리가
祈り礼拝する取りなしをするこの礼の戦いをするこの場所が실제적으로우리몸이느낄만큼연체전쟁을하는자리입니다実際にはこの場所は私たちの体が実感するほど戦いを感じる場所であるということです그럼모세의자리를한번보겠습니다それではモーセのところを見てみましょう모세의자리에우리가모두서야됩니다私たちはこのモーセの立ってるところに立たないといけない아멘아멘우리가산꼭대기에서서私たちが山のてっぺんに立って모세와같이모세のように우리가하나님의승리를보아야하는것입니다神の勝利を目で見ないといけないんですね근데이곳이곳은어떤곳일까ところでこの場所っていうのはどういう場所でしょうか이곳은적군도볼수있는자리고요この場所はですね敵も見ることができる場所であり높은곳에있으니까우리아군과백성을볼수있는자리입니다自分の味方の軍勢も民も見ることのできる場所ですね이곳에서만적군의배열이어떻게되어있는지를보게되고ここに立ってると敵軍のその陣営を見ることができるんですね이쪽에서우리아군을보면아군이잘되고있는지아니면구멍이났는지를잘보게되는자리이기도합니다そしてここから見ると自分のその味方の方がどうなっているのかもよく見えるところですね이쪽에서또백성들을보면백성의반응과상태를알수있는자리이기도합니다そしてこの上から見ると民の反応も見えます그래서여러분이높은곳에서보는것다른말로는영적도예라고도합니다ですからこの高いところからこのことを見るのを霊的なその図解と言います地図の図に解読ですね하나님의눈으로그적군과아군의영적상태와배치도를볼수있는것입니다神の目で敵軍と味方の軍勢を両方見て把握できる場所です적군과아군의영적상황을볼수있는자리입니다その敵と味方の状況霊的な状況を把握できる場所그래서중보기도자는이높은곳에올라가야되는것입니다ですから取りなし手たちはこの高いところに行かないといけないんですね여러분구약에서는산꼭대기를뭐로표현하고있는지혹시아십니까皆さん旧約聖書では山の一番上を何て表現しますか또한신약에서도막그 선지자나또한예수그리스도가어디에가서기도하신지아십니까신약聖書でもそのイエス様がどこに行って祈ったか分かりますか산은하나님의임재의장소로많이표현됐습니다聖書の中で山は神の臨在の場所としてよく出てきます그래서산에서많은제사를드리고だから山の上で多くの捧げ物が捧げられ하나님의음성을듣게되고山の上で神の声を聞き하나님의영광을보는일들이있었습니다神の栄光を山の上で見るということがよくありました성경을보면하나님의영광을보는자가아무도없는데딱한사람이있었어요聖書を見るとですね神の栄光を見る者が誰もいなかった時に見た者が一人いました그것도정면을볼수없고지나가는하나님의뒷모습만보았죠それは真正面から見ることができず通り過ぎる神様を見たんですね왜냐면どうしてかというと하나님을보면죽기때문에神を見ると死ぬからですね근데누가봤습니까誰が見たんでしょう모세만봤습니다모세だけが見たんですね그래서모세가산에서내려오면그광채가너무나많기때문에それで모세が山から降りるとその顔が輝いていて어떻게했습니까ベールでどうしたんですか수건으로얼굴을가렸습니다ベールで顔を隠さないといけなかったんですね백성들이너무무서워서당신의얼굴을가려달라고했어요民が恐ろしさのあまりあなたの顔を隠してくださいと言った반사된영광의얼굴도무사람들이두려워떨었는데その神様じゃなくてその神の光を受けて輝いたそのモーセの顔の光でも人々が恐れました여러분이하나님영광을본다면어떻게되시겠습니까私たちが神の栄光を見てしまうならどうなるんでしょうか죽든지살든지둘중에하나입니다死ぬかもしかしたら生きるかですね우리가그영광앞에서 살려면은私たちがその神の栄光の前で生きるためには처음에여러분에게제가본그림을말씀드렸던것처럼私が最初に皆さんに見た絵を言ったように정금과같이나와야되는것입니다もう純金のようにそこから出ないといけないんですね어린양이인도하는대로따라가는자야됩니다
神の子羊が導くところについていか行くものでなければなりません。철저하게하나님의음성을듣고순종하고복종하며나아가야되는것입니다。徹底的に神の声を聞いて従順して従っていかないといけません。나의어떠함이아니라하나님오직하나님오직예수그리스도오직성령님의그이분의인도하심을따라나아가는것입니다。自分ではなくてただ聖霊様神様イエス様の導きに従って歩んでいかないといけません。그런사람들이죄를질수있을까요？そのように従っていく者たちが罪を犯すことができるんでしょうか。그런사람들이거룩하지않은일들을행할수있을까요？そういうふうにしている人たちが清くないところを行くことができるでしょうか。그런사람들이원수가좋아하는사람들을미워하고 비방하고 판단하는일들을할수있을까요？そういう人たちが敵が喜ぶ中傷誹謗非難する判断することができるでしょうか。그런사람들이자신의연약함때문에땅을치고후회하며뒤로물러나침눈에빠질까요？そういう人たちがですね自分の弱さのゆえに後ろに下がっていて落胆するでしょうか？아닙니다。そうではないんですね。자신의정체성을분명히알고自分のアイデンティティをしっかりして하나님의거룩함을따라가는거룩함으로神様の清さについていくその清さで죄가아닌정결과여호와를경외함으로罪ではない神を恐れるその清さで정말순결한신부가되는것입니다。本当に純潔な神の主の花嫁となるわけですね。그때우리는높은산에올라가주님의영광을보게될것입니다。そのような時に私たちは高い山に登って主の栄光を見るようになるわけですね。그래서중보기도자는정결한가운데에이높은곳에올라가야됩니다。ですから取りなし手たちは清さの中でこの高い山に登っていかないといけません。여러분에게약간의팁을드린다면皆さんにもう一つ付け加えるならば중보기도모임을하러갔는데에取りなしの集まりに行ったのに내가그가기전에어떤죄를지었거나私たちがもしその場に行く前に何か罪を犯したなら불건건한하나님으로부터오지않은생각을했거나 不健全な神からじゃない思いに思いが犯されたならば나의이익의어떠함으로그장소에갔다면自分自身の肉を持ってその場に行ったならば하나님의음성이들리지않을것입니다。神の声は聞こえないでしょう。자기음성이들리기시작합니다。自分の声が聞こえるんです。그걸마치하나님의음성처럼선포합니다。それをまるで神の声であるかのように宣言してしまうんですね。근데여러분조심하십시오。しかし皆さん気をつけてください。그것은다압니다。기도하는사람이다안다고。しかしそのことは祈っている人は皆それを見抜いてしまいます。저것이혼적인발언인지。それが人間の魂から出た言葉なのか。하나님으로또받은음성인지。神様から受け取った話なのか。하나님으로부터본그림인지를다안다는거죠。神から与えられた幻絵なのかをその祈る人たちは知ります。특별히리더가그런걸잘분별하는데。特にリーダーはそういうことを見分けてしまいますね。그중보기도의팀안에있는리더는。その取りなしのチームの中にいるリーダーは。하나님이특별히분별할수있는힘을허락하십니다。神様が特別にその見分けることのできる力を与えます。リーダーが잘나서도아니고요。リーダーがもう賢いからでもなくて。リーダーが뛰어나서도아닙니다。優れてるからでもない。왜냐면하나님의마음을풀어야되기때문에。なぜならば神の御心を解き明かさないといけないから。은총으로리더에게그것을부어주는것입니다。恵みによってリーダーにはそのことを与えられます。그러면서리더도경험하고자라게되는거죠。そのようにしてリーダーたちも経験し、悟る、成長するわけですね。그러면서팀들도그것을배우고자라게됩니다。そしてそのチームもそれを学び成長していきます。여러분여러분은항상정결함과항상거룩한가운데깨어있기를축복드립니다。ですから皆さんは清さの中でいつも目を覚ましていないといけません。중보기도는하나님나라차원의기도라고했어요。取りなしの祈りっていうのは神の御国次元の祈りです。나의욕심을나타내서움직이는것이아닙니다。自分の願いを表してそれを動かすことではありません。나의혼적인것들을드러내는것이아닙니다。自分の肉の思いが願っていることを表すことではないんです。오직하나님의나라차원의기도를올려드리는것입니다。ただ唯一神の国の次元の願いを持って祈ることです。그래서산꼭대기그하나님의임재를맛봐야되는것입니다。ですからその山の上にある神の御臨在を味わう必要があるんですね。이자리는그래서다른말로선지자의자리라고도합니다。ですからこの山の上のその場所っていうのは他の言葉では預言者の場っていうんですね。왜냐면 이곳에하나님의임재가있습니다。なぜならばこの場所には神の御臨在があります。하나님의임재가나타날때특별하게나타나는현상들이무엇입니까？神の御臨在が現れる時に特に表される現象は何でしょうか？회개が터집니다。悔い改めが起こります。
회개가터집니다悔い改めが起こり그리고어떻게돼요하나님의말씀의계시들이풀어지기시작합니다神の御言葉の啓示が解き放たれるんですね하나님이초대교회에행하셨던기적과이적들을보기시작합니다神様が初代教会で成したその奇跡や印を見るようになります그러기때문에이하나님의임재의자리에들어가는게매우중요합니다ですから神のその御臨在の場所に入っていくことが大事です이임재의자리는그래서하나님의음성을듣고하나님의비전을보고하나님의비밀한것들을깨닫는자리이기도합니다ですからこの臨在の場というのは神のビジョンを見神の御声を聞くそのような場所であります그래서이자리에서하나님행하시는것들을보고선포할때에それでその神様その場所でですね神様がなさることを見て宣言するとき영적분위기가바뀌기시작하는것입니다霊的な雰囲気が変わるわけですね하나님이듣고행하시기시작하는것입니다神様が聞いてそれをなすんです여러분이자리로가기를소망하십니까皆さんはこの座に行きたいと願いますか아멘그렇게되기를또한축원드립니다そのようになることを祝福します하나님의임재의자리에서하나님의비밀한것들을보는자가되기를축원합니다皆さんは神の臨在場所で神の奥義を見るものとなってください에레미야서33장에보면은에레미야の33章を見ると너는내게부르짖으라あなたは私に叫びなさい왜그렇습니까どうしてですか크고비밀하고은밀한것들을우리가운데보여주시겠다라고하시는거예요이가요고에다오이날것도あなたに告げようということです올라가서하나님께부르짖으십시오皆さんは山に登って行き神に叫び求めてください그럼하나님이크고은밀하고비밀한것들을여러분가운데보여주기시작하실것입니다そうすると神様は理解を超えた大いなることを皆さんに教えてください그임재의자리에가서부르짖으십시오その神の御臨在の場所に行って神に叫び求めてください그럼하나님의전략들이여러분가운데풀어지는일들이있을것입니다そうすると神の戦略が皆さんの中に解き放たれます그래서이여호수아는임재의장소에기도로힘입어승리를합니다ですからこのヨシアはこの臨在の場所の取りなしに支えられて勝利するわけですね이여호수아의자리는전문적인자리입니다このヨシアの立っているところは専門的な場所です현장의자리이기도하죠現場っていうことができます여러분칼쓰는자가초보는어떻게됩니까この剣を操る人がですねもう素人だったらどうなりますか제가보여드리겠습니다見せてあげます이러는순간에こうやってる瞬間に여러개의칼이벌써나에게요もう何本もの剣が自分の身に刺さっているわけですね그렇기때문에여러분전문자가되어야돼요ですから皆さんはプロにならないといけません여러분그래서칼이날카로워야되는것입니다ですから皆さん剣は鋭くないといけません네그래서이자리실제적인상황가운데승리할수있도록여러분전문성을키우십시오ですからこの実際的なこの現場で勝利することができるように皆さんの専門性をもうエキスパートになってください아멘그다음에모세와아론과훌을좀보겠습니다その後にですね、モーセ、アロン、フルをちょっと 見てみます。이말씀은출애굽기17장10절에서12절에나와있는내용입니다。これはですね、出エジプトの17章の12節に出てくる言葉だ。モーセが누랑함께섰습니까？モーセは誰と立ったんですか？아론과훌입니다。アロンとフルと一緒に立ったんですね。이건공동체의회복을나타내기도합니다。これは神の共同体の回復を意味します。모세가위에올라가서아론과훌이팔을잡고있을동안에승리했던것처럼모세가このところで아론と훌に手を支えられて勝利したように공동체가함께한목적을가지고나아갈때에共同体が一つの目的のために一緒に進んでいくときに하나님의뜻이이루어지는것을보게될것입니다神の御心が成し遂げられるんですね이산에올라갈때이스라엘백성도응원했습니다この山に登っていくときに이스라엘の民も応援しました이산에서모세가팔을들때여호수아가승리했습니다そしてこの山でモーセが手を挙げるときに요시아も勝利しました이거는공동체의영성이회복되어지는것들을말하고요これは共同体の霊性の回復を意味します연적전쟁이나공동체의승리는한사람이아니라その霊的な戦い共同体の勝利は一人によってもたらされるものではありません함께기도하고共に祈り함께응원하고共に応援し함께싸우는것입니다共に戦うんです그래서공동체가함께승리를맛보는것입니다そのようにして共同体は共に勝利を味わうんですね다른말로하면이임재의자리에서하나님의음성을듣는것입니다他の言葉にするとこの臨在の場所で神の御声を聞くっていうことです이임재의자
자리에서하나님의말씀을듣고선포하고예언적행위를할때에승리했던것처럼この臨在の場所で神の声を聞き予言的な宣言をするときに勝利したように이임재를확장시켜야되는것입니다私たちはこの神の御臨在を広げていかないといけません이건다른말로신정통치라고도합니다これは他の言葉にすると神様によるご統治ですね하나님이다스리는것神が治める하나님의나라가임하는것神の国が来ることです그래서교회의머리대신예수그리스도가드러나는것입니다そのようにして教会の頭であられるイエスキリストが浮き彫りにされることですね아멘요즘오늘날의교회에서많은오순직임을선포하고있습니다今日多くの教会で고액者の話をしますね또이세미나가진행되어지는동안에예수그리스도교회의머리대신예수그리스도에대해서우리가계속선포했습니다そしてこのセミナーの期間中も教会の頭であられるイエスキリストのことをずっと宣言してきました그것은다른말로표현한다면교회의주인은예수그리스도요それは他の言葉にすると教会の主はイエスキリストである그러기때문에교회에는예수그리스도가증거되어야되고だから教会ではイエスキリストのことが証しされないといけない예수그리스도가현현하여야되는것입니다イエス様が現れないといけないんですね아멘그럴때여러분안에있는그정체성도함께회복되어지는거죠そうするときに皆さんの中にあるアイデンティティも回復されるんですね하나님의통치와다스림이이교회가운데있단가운데임한다라고생각해보십시오神のご統治がこの教会にまたこの地に望むとして考えてみてください여러분어떻습니까どうでしょう하나님나라에는슬픔이없습니다神の国には悲しみはありません하나님나라에는神の国には슬픔이없습니다悲しみがないんです하나님의나라에는가난함이없습니다神の国には貧しさはありません하나님의나라에는우울함과어떠한감정의요동함이없습니다神の国には憂鬱とか感情的な落ち込みはありません이교회에하나님의나라와하나님의통치가임했다면この教会に神のご統治が神の国が望んだならば1세기에보였던초대교회의놀라운기적과이적들이나타나야되는것입니다1세기の教会にあったような奇跡と印が伴うんです하나님이다스림을모아야되는것입니다神のご統治ご支配を見る必要があります아멘그래서여러분기도하십시오だから皆さん祈ってください하나님교회가운데하나님의통치를드러내보여주시옵소서주여教会の中で 神様あなたのご統治を見せてください실제적으로하나님이만지심을목도하게하여주십시오実際にあなたが触れてくださるのを見ることができるようにさせてください하나님의진리의말씀들이선포되어질때이루어지는것들을보게하여주십시오神の真理の御言葉が宣言されるときになされることを見させてください아멘그럴때예수그리스도가드러나며그럴때하나님의통치가나타나는것을여러분이경험하게되실것입니다そのような時にイエスキリストが現され神の国が来るのを見ることができます。그때교회로말미암아땅이변화되고도시가변화되는것입니다。そのような時に教会によってこの地が変わり、本当に町が変えられることを見ます。신정통치는다른말로사도적교회라고도표현합니다。神によるご支配というのは使徒的な教会ということですね。하나님이친히다스리는교회。神様が直接治められる教会。하나님이말씀하시면연쇄전쟁하고。神様が言われると霊の戦いをし하나님말씀하시면구제하고神様が言われるとその人々を助け하나님이말씀하시면치유하고神様が言われる時に癒しが起こり하나님이말씀하시면잔치를하는교회神様が言われる時にお祝いをする오직진리가그교회를다스리고ただ真理がその教会を治め예수그리스도의현현함이나타나는교회イエス様の現れがある教会신정적통치로나타나는교회神のご支配が表される教会이교회를통하여서도시가변화되게되는것입니다このような教会を通してその町は変えられます여러분갈망하십니까皆さん望んでますか도시가변화되는것을갈망하십니까皆さんの町が変えられることを望みますか믿지않은가족들이여러분으로인하여돌아오며하나님의사랑을경험하기를갈망하십니까信じない家族が皆さんによって神様のところに立ち返ってくることを願いますか함께쓰십시오ですから共に立ってください함께공동체로
쓰십시오共に共同体として立ってください그리고계속해서그하나님의임재자리에들어가서하나님의음성을듣고순종하십시오そして神の御臨在の場に続けて入っていき神の声に従ってください작게는내삶이신정적통치안에들어갈것이오小さいレベルでは自分の生き方が神のご支配の中に入り넓게는교회가신정적통치안에하나님의능력을나타나게될것입니다広い意味では教会が神のご支配の中で力を表す아멘그런데항상모세는뭘들고다녔나요しかしもところでですね모세は何をいつも持っていました이게좀비슷한지모르겠는데지팡이입니다杖ですね杖모세가홍해를가를때에도모세は航海を分ける時も홍해를바다를딱쳐서가는게아니에요모세はその航海の海を叩いて分けたんじゃないんですね모세가지팡이를들자모세が杖を手に持つと바람이불면서홍해를가리기伸ばすとですね風が吹いてきて東風によって分かれたんです또한강화에서광야에서모세가반석을쳤을때에そして荒野で모세가その岩を叩いた時に물이난것처럼水が湧き出たように모세는모든기적과이적을뭐로함께합니까모세가起こす奇跡は何によってもたらされるんですか지팡이와합니다その杖と一緒に하나님이주신지팡이와합니다神様から与えられたその杖と共にいい지팡이는하나님의권위를또한나타냅니다この杖はですね神の権威を意味します하나님이주신능력을나타나는겁니다神様から与えられた力を意味します연적전쟁하면여러분무엇이가장먼저생각나십니까皆さん例の戦いって言ったら真っ先に何が浮かびますか어제우리박호정목사님이말씀하셨는데요昨夜박先生が言いましたけども연적전쟁은例の戦いは하나님이神様が누구를통해서誰を通して우리를통해서私たちを通してです하나님이행하시는것입니다神様が私たちを通して神様ご自身がなされるということですね기억나십니까여러분、네、하나님이우리를통해서하나님이행하시는것입니다神様が私たちを通して神様ご自身がなすんです그래서전쟁은누구에게속했다고말합니까ですから戦いは 誰のものですか모든전쟁은하나님께속하였다라고말을합니다すべての戦いは神のものであるんです모든전쟁은하나님께속하였것입니다すべての戦いは神に属するんです하나님전쟁에서이기는그하나님의능력을우리가운데보여주십시오神様その戦いで勝利する神の力を私たちに表してください모든전쟁은하나님께속하였다하였는데우리가그것을포기하여주십시오すべての戦いは主のものであると言われますけれどもそれを私たちに見させてください그러면서우리가기도하며나아가는것입니다そのように祈りながら私たちは前進していきます우리를통하여하나님이일을하시는것입니다私たちを通して神様が働くんです그럴때에모세는이지팡이로하나님의권위를나타내기시작했습니다そのような時に모세はこの杖を持って神の権威を表しました모세가바로앞에서많은기적을이모저지팡이와함께했죠모세와파로의前でたくさんの奇跡をこの杖を持ってやりました여러분기억나십니까출애굽기의말씀입니다出エジプト記にありますよね열가지재앙이오기도하고10個の災いが来ました물론이스라엘백성을하나님을예배하는백성으로하나님이부르신것도맞는데이스라엘의民を神様は礼拝する民として召したのも正しいですね저는모세를포커싱하고볼때에私は모세にその焦点を合わせるときに모세가하나님의권위가없었다면어떻게됐을까라고생각했습니다神の権威がもしなかったらどうなったんだろうか모세가그냥나모세야하고딱혼자섰다면아모세가ですねただ아私は모세다って言ってただそれだけで立っているならば과거에바로의봉지에그놀라운권위왕자의권위도내려놓고かつてはそのパロの娘の子供であるっていうその権威があったんですねそれも下ろしておきました40년동안을훈련받으면서40년간아라노데훈련을받고80세에다돼서80살이나때하나님이불러내요神様によってまた바로에게가라呼び出されてパロに行きました내백성을내가예배하는그장소로이끌어내라私の民を私を礼拝する場所に連れて行けと그때만약에저미치팡이가없었다면어떻게됐을까요その時モーセにその杖がなかったならば모세가자기는엄번이어느라고모세は自分で言いました私は口が下手だと자기는자기자이기때문에갈수없습니다라고私はもう何もできませんから行きませんって言ったんですね그때누구를붙여주십니까その時に誰をつけてくれたんですかアロン입니다アロンです아론이너에대한대변을할것이다アロンがあなたの口となると言いました
그전에또뭐를주십니까その前には何をくださったんですか지팡이를주십니다지혜をくださったんですね그자리에서문둥이병을치유하는것들을보게하고その場でですねもうチャラートになってしまった手が癒されるのを見せて지팡이가역사하는모습들을모세가경험하게합니다その지혜を神様がいろいろと見せてその印を見せてくれました그래서그지팡이를들고모세는바로에게갑니다それでモーセはその지혜を持ってパロの前に立ちました지팡이가뱀으로도변하기도하고その杖はですね蛇にもなって지팡이가핏물을물든강을쳤을때그게맑아지기도하고빨개지기도하고杖を持ってその川を打ったらですね血にもなったんですね그렇게지팡이가하나님의권능을나타내기시작했습니다そのように杖は神の権威を表しました이때저는생각했어요만약에지팡이를들고가지않았다면모세는어떻게됐을까私は考えてみましたモーセが杖を持っていかなかったらどうなったんだろう아마모세는일어나지못했을것입니다모세와立つことができなかったはずです하나님이주신그권위神から与えられた権威하나님이권위를주신걸또한본인이스스로지팡이를보면서느꼈기때문에そして神様から与えられたその杖をモーセ自身も見ながらそれを感じたわけですね그가담대히바로앞에설수있었던것이だから大胆にパロの前に立つことができたわけです여러분여러분안에하나님이주신권위의어떤물건들이있다라고생각해보십시오皆さんのもしですね皆さんの中に神様から与えられた権威を表す何かものがあるとしてみてください야그것만쓰면내가다이루어줘했던물건들이여러분에게있다고생각하십시오아뭐これさえあれば私が言うこと全部成し遂げられると思うようなことがあったならば그럼여러분이렇게할것입니다そうすると皆さんこうするでしょう。いや、다나와。いや、다나와、다나와。もうかかってこいっていうふうに言うんじゃないでしょうか。그러면서뭐완치자기가큰자가된것처럼싸움에임하게되는거죠。まるで自分が大物でもあるかのように戦いに臨むでしょう。아멘。아멘。근데여러분그게여러분안에있다는것입니다。しかし皆さん中にもうすでにそれがあるんじゃないでしょうか。그것이무엇입니까？それは何ですか？그기도입니다。それは祈りです。그게기도입니다それが祈りの力です여러분이예수그리스도의이름으로명령하며선포할때하나님이듣고행하신다는것입니다皆さんがイエス・キリストの名によって祈り宣言するときに神様がそのことを成してくださるわけですね여러분여러분은왜그리스도를믿고구원받으셨습니까皆さんどうしてイエス様を信じて救われたんですか여러분은왜크리스찬이되셨습니까どうして皆さんクリスチャンになったんですか여러분은왜사역하십니까皆さんどうして働きをしているんですか여러분은왜교회에서예배하며경배하며기도합니까皆さんどうして礼拝教会に来て礼拝し賛美するんですか나혼자잘먹고잘살려고요自分が豊かになっていい生活するためですか내이름과내얼굴의어떤유명세가열방가운데퍼져나가기를원해서요自分の名が高く上げられることを願ってですか아닙니다そうではないですね하나님의나라가이땅가운데임해서다시에덴이회복되어지는것입니다神の国がこの地上にまた戻ってきてエデンが回復されるためですね죽어서가는천당이아니라死んでいく天国じゃなくて이땅가운데서천국을누리는것입니다この地上で神の国御国を体験するためです이땅가운데하나님의나라를경험하는것입니다この地上で神の国を経験するためです그게무엇입니까それは何でしょうか기도인것입니다それが祈りです우리가기도할때하나님듣고응답하시겠다라고말씀하시는것입니다私たちが祈る時に神様は聞いて答えると言いました나의명예가아니라私の名誉のためではなくて나의부가아니라私の富のためではなくて나의명예가아니라私の名誉ではなく하나님의나라를위해서입니다神の国のためです그때여러분은진정한하나님의능력을나타내는자녀로서빛을발하게될것입니다その時に皆さんは初めて神の子供として光を放つようになるんですね그때여러분은진정한권위이마치지팡이와같은권위가내안에있다는것을듣고느끼고믿음으로하나님의능력을나타내게될것입니다そのような時に皆さん初めて自分の中に神の権威があるということを信じて力を表すことができるようになるんですね아멘네、그권위를사용하십시오その権威を用いてください그기도를사용하십시오皆さんに与えられたその祈りを用いてください그때적을보면너는나의밥이야라는담대함이생기게됩니다その時に敵に会うならばお前は私の餌食だというふうの、ふうに言うことができるようになるんですね아멘여러분제가 YM에 있었다라고말씀을드렸어요私は YM で学んだと言いました제가이제 YM 초창기한몇년을지나고2002년도인걸로기억이됩니다 YM にいたその頃ですね2002年です이제 YM 은일명자매단이기도얘기를하는데자매단싱글자매들이많이모여있는아 YM はですね아다나가ありますねそれはシングルの独身の姉妹たちの
集まりっていう、それだけあの独身の女性が多かったということです。노처녀들이참많았습니다。その時ですね、まあ、結婚してなかった独身の女性がもういっぱいいました。그뭐40넘고막50다되고30대후반인사람들이한대여섯명이모였어요저까지포함해서、まあ、若い女性じゃなくてですね、もう適齢期をはるかに超えた40代50代、まあ、そういう女性がもういっぱい集まっていたわけですね。그러면여자들흔히여자들이모여서하는얘기가무엇입니까、まあ、そういう女性が集まったらどんな話するんですか。결혼얘기입니다。결혼テーマは全部結婚の話ですね。그러면서이런얘기를시작했습니다。こういう話を始めます。너는 YM 에서가장바라고가장크게기도하고있는것이무엇이냐。あなたは YM で何を一番祈ってるんですか。그때제일많은나이많은언니가얘기를했어요。一番年上の姉妹が言いました。난아직포기하지않았어결혼이야。私はまだ諦めてはいない結婚をって言ったんです。그리고다음사람은。そして次の人。그래나도남자친구야。私も男のそのボーイフレンドができることなんだよって言ったんですね。제가그때는그자리에서제일막내였기때문에。その時私は一番若かったですね。다비슷한류의기도제목들이나오기시작합니다。みんな同じ似たり寄たりの祈り課題が出てきました。결혼하고싶고남자친구한번사귀어보고싶고데이트도해보고싶고이런얘기들이계속나옵니다。結婚したい、また恋愛をもしてみたいとか、もうデートをしてみたいとかね。근데저는뭐라고했냐면그때나이가너무어렸어요그언니들에비하면まあ私はその時他の姉妹たちに比べるともうあまりにも若かったので。저는그때그랬죠영권이야영권霊的な力だ。난영권이제일우선이야。私は霊的な力を受けることが一番だ。근데여러분이렇게기도그렇게기도하다가지금까지솔로입니다。そうやって私が祈り始めて未だに独身なんですね。제가영권을그렇게바랬어요。私は霊的な力と権威を持ちたいと願う。사실그때는그영권이무엇인지아모르고그냥바란거예요。その時はですね、わけもわからずにただそう願ったわけですね。그러면서우리박호준목사님하고같이기도하고키퍼슨강의를들으면서정확하게알게되겠죠。そしてそうこうしているうちにですね、祈ってまた박호준先生からいろんなそのキーパーソンの学びをする中で悟ったんですね。그영권하나님이주시는그권위와권세가풀어지는것은神様から与えられる権威力が解き放たれるのは계속영적상황에서승리를맛볼때가능한것입니다。それは霊的なその戦いの中で勝利を経験し続けるときに与えられるものである。또한하나님이특별히부어주시는능력도필요합니다。そして神様が特別に注いでくださる力も必要です。이런일을계속반복하다보면영역이확장되기시작합니다。こういうことをですね続けていくならば霊的な領域が広げられて広くなっていきます。영역이무엇인지아십니까。皆さん霊的な力は何でしょうか。5시간6시간기도해도지치지않는것입니다。それは5時間6時間も祈っても疲れないということですね。5시간6시간12시간의설교에도지치지않는것입니다。もう5時間6時間10時間メッセージをしても疲れない。이영역이뚝떨어지는것이아니라この霊的な力が落ちるんじゃなくて계속해서영적상황가운데승리하고続けて霊的な状況の中で勝利し계속돌파하고ブレイクスルーをし힘을키워나갈때力をもう成長させていくときに영역이확장되어지는것입니다。霊的な力も成長していきます。아멘。여러분가운데영권과영역이확장되어지기를축원합니다。ですから皆さんの中に霊的な権威と霊的な力が成長していきますように。그래서영적전쟁에승리하고기도에응답받는여러분이되기시기를축원합니다。そのようにして霊的な戦いで勝利し本当に皆さんの祈りが叶えられるそういう生活をしてください。모세가지팡이를하나님의권위로상징하여받고믿음으로행했다면모세가その杖をですね神の権威を象徴するものとして受け取りそれを使ったならば다음에는무엇을하고있습니까모세가その次に何をモーセはしていますか。두팔을올리기시작합니다。両手を上げたんですね。두팔을내리면지구두팔을올리면승리하는것들을보게됩니다。両手を上げたら勝利し両手を下げたら負けることを見ました。그래서기도는머릿속으로입만하는것이아니라실질적으로몸이함께움직이는것입니다。ですから祈りは頭の中で何か考え方を言うことじゃなくて体が実際に動くことであります。여러분영적전쟁을경험해보신적있으십니까。皆さんは霊の戦いを実際に経験したことありますか。저희는가끔가다가컨퍼런스라는데를갑니다。私たちは時々ですねカンファレンスに行くことがあります。1년에여름겨울로해서두번
열리는컨퍼런스죠。私たちの場合は夏と冬に1回ずつで年に2回あります。올해도8월달에라스트러너라는컨퍼런스가있습니다。今年も8月にですね、ラストランナーっていうその最終まあアンカーですね、最終走者のスクールというカンファレンスがあります。저는이제그라스트러너할때과거에는지금은이제모형을담당하기때문에안가지만과거에는컨퍼런스가열린다면중보팀을꾸려서그현장에갑니다。今はですね、北海チームに入っていますので行かないんですけども、過去は行きました。その時にはですね、そのカンファレンスには取り出すチームを連れて行きました。그때정말실질적인연초전쟁을하게됩니다。その時には実際的な例の戦いをします。배가끊어지는고통가운데소리를쳐야되고소리를지르배배배배아もうお腹が痛い中でももうその叫び祈らないといけないし뚫어도뚫어도하나님의임재가경험되지않는상황도경험하고もういくらやろうとしてもブレイクスルーが来ない神の臨在を経験できないそういう時もありますし우리가퍼즐링을하는데퍼즐링의조각이하나도맞지않을때도있고パズルを合わせようとしてもいくらやっても合わされていかない이런모든것이뭡니까우겨싸입니다まあこういうのは何でしょうか。時に取り囲まれる、敵に取り囲まれるということですよね。여러분이만약에어떤장소에서중보기도팀을이루어서중보기도를한다라고생각할때에皆さんがある場所で通りなしチームを連れて行って通りなしの働きをするとしたら여러분이계속선포하고계속악을악을쓰며전쟁을선포하고하나님의음성을듣는데皆さんが宣言を続けていし本当に戦いを続けている時に하나도전진되어지는것같지않고そうやっていっても何も前進しないように感じる。하나가되어서기도가뚫어가지않는것같다라고느껴진다면一つになって祈りが前に行っているような気が全然しないならば모임가운데에문제가있는것을캐치하십시오その集まりの中に何か問題があることをキャッチしてください하나가되지못하게분열하는영이있거나一つになることができないように分裂させる例があるか여러분이그자리에가기전에중대한죄를범했거나皆さんがその場に行く前に重大な罪を犯しているか아니면리더에대한반항반반대생각반항반반항이있거나아리더에대한반항심이あるか또한같은팀원이믿거나같은중보하는팀원이믿거나예その同じ取り出しチームの中のメンバーがそういう問題があるか그래서마음이하나되지못하게하는일이있을것입니다そういうふうにして同じチームの中で一致ができなくさせるそういう問題があると思います그때는모든기도를스톱하시고そのような時には全ての祈りをストップして하나님만초점을해서神様だけに焦点を合わせて우리를회개하며정결케하는일들을먼저해야됩니다自分たちを神の前に出して悔い改め清めることをしないといけませんリーダーを인정하지않는것에대해서회개하고기도해야됩니다リーダーに従えなかったことを悔い改めその祈らないといけません사람을파단하고미워했던죄를회개해야됩니다人を判断し憎んだことを悔い改めないといけません그리고우리가판단했던죄들을회개해야됩니다自分がその本当に人を判断して裁いたことを悔い改めないといけません그래서우리가다시하나되었을때에そのようにして私たちが再び一つになった時に여러분기도하기시작하십시오そのようになった時に祈りを再スタートしてください하나님이진정무엇을원하는지를듣기시작하십시오神様が真に何を求めておられるのかを聞いてください그때실질적인레슬링을더강력하게경험할때가있고요そのような時もっと実際的な戦いを経験することになる그러면서하나님이예언적으로말씀하시고보여지는것들을경험하게될것입니다そのようにして神様が予言的に見せてくださることを経験するようになります중보기도는우리의기도제목을올리는것이아닙니다取りなしの祈りというのは自分の祈りの課題を主にあげることではありません중보기도는그시간가운데하나님이원하는것이무엇인가를듣고우리가선포하는기도입니다取りなしの祈りとはその時に神様が願うことが何かを聞いてそれを祈ることです그래서중보기도는마음이청결해야되고정결해야되고한마음이어서하나님께음성을듣고나가야되는것입니다だからその取り出しの祈りというのは心が清くないといけないし一つ心となって共に神の前に進み出ていかないといけない여러분말씀중에삼겹줄은끊어지지않는다라는말씀을기억하십니까三つ寄りの糸は切れないという御言葉ありますよね중보기도팀이한마음이되고삼겹줄로연합하여나아간다면어떤것도공각할수없습니다その取り出しチームがですね三つ寄りの糸となってもう一致して進んでいくならばどんな攻撃も来ることができません아멘
그래서여러분이한팀을이룰때는한마음이되기를축원합니다ですから皆さんが同じ取りなしチームになるときには同じ心を持ってください그래서한마음으로우리가연적전쟁하면나아갈때육신도함께싸움을한다는겁니다ですから私たちが一つ心となって霊の戦いに出ていくときには体も一つとなって戦うということですね실질적인씨름이있다는것입니다実際的な格闘があるということですアメン、ね、두번째보겠습니다二つ目見ていきましょう청원과반향의형태의예언적중보기도를말하고있습니다請願とその反応応答するその祈りですね일본어는더자세하게번역이된것같습니다日本語はもっと詳しく書いてある請願を恋願い求め主の御声に応答するスタイルって書いてありますね28ページ、네、한국어는그한문을풀이해놓은거라약간더어렵습니다韓国語はですね、漢字をそのこう書いてそのまましているので難しいんですね청원이라는것은하나님께합법적으로요구하는거예요請願するということはですね神様に合法的に求めるということです그럼반향이라는것은무엇인가応答するということはどういうことでしょうか하나님이말씀하시고보여주신것을대하여다시기도를올려드리는것입니다神様が見せてくださって語ってくださったことを再び神様に返していくということです그래서예언적인중보기도라고도얘기를합니다だから予言的な取りなしの祈りだとも言います하나님께듣고그들은것을다시기도로올려드릴때에神様から聞いたのをまず聞いて神様に返していくとき그들으신하나님이그들으신기도를다시우리가운데응답으로임하십니다その私たちの応答を聞いた神様が再び私たちの祈りの中にそれを答えをくださるんですね이모습을우리가그림으로그린다면この、まあ、この今説明をですね絵にするならば우리가하나님께합법적으로요구를했습니다私たちが請願して合法的に神様に求めました그것을하나님이들으셨죠その祈りを神様は聞いたんですね그리고하나님이우리가운데그것을다시내려주십니다そして神様は私たちの中にそのことを再び下ろしてくださる그것을응답이라는데그응답을가지고우리가다시기도할때에それは神様からの答えなんですけどもその答えを持ってまた祈るとき기도는계단처럼쌓여올라가고祈りは階段のように積み重なっていき결국비밀한것까지도보게되는정점에올라가게됩니다結局はその階段を上り詰めていって最後に奥義を見ることができるようになるんですね그래서여러분계속하나님이딱보여주셨다그래서끝나지마시고それで神様が見せてくださったということでもう終わりにしないで여러분에게말씀하셨다해서끝나지마시고主が語ってくださったということでもう終わりにしないで계속해서묻고응답을구하십시오続けて主に聞き答えを求めてください제가이런실수를한적이있습니다私にはこういう失敗の経験があります YM 에서아웃리치를갔는데 YM 에아웃리치に行きました몽골로갔습니다몽골に行きました분명하나님이그곳에서는민감하게깨어있어야된다라고얘기를하셨어요神様行く前にですねそのモンゴルでは敏感に目を覚ましていないといけないよって言われたんですね그것을생각하고있었지만それを思い出してこう覚えていたんですけども순간제가잊어버렸죠もう一瞬忘れてしまいました몽골에서기도를하는데몽골で祈っている時に그땅에이제아르라는그우상숭배의그그게있어요깃발세우고돌멩이막이렇게세우는그그우상을섬기는탑같은거몽골にはですねちょっと高台にその旗その旗竿があってたくさんのなんかいろんなこう色の布をこう結んでこうたくさんついている偶像を礼拝するようなそういう場所があるんですね하나님이그곳에가서우리에게예를드려라라는마음을주셨어요神様はそこに行って私たちが礼拝するようにと求めているっていうことを感じました그러면우리는예배를어떻게드릴까요라고주님께물어봐야됐어요そうするとですね私たちは神様どのように礼拝しましょうかって聞かないといけなかったんですね어떤예배를받기를원하십니까主よあなたはどのような礼拝をそこで受けたいと願っておられますかって聞かないといけなかった하나님우리가거기가서예언적인행동을하기를원하십니까神様私たちがそこにいて予言的な行動をすることを願いますか아니면단순히경배하기를원하실까そうじゃなかったらもう単純に主を礼拝することを主はお望みですか그걸물었어야되는데우리는묻지않고그냥갔어요それを聞かずに私たちはもう行ってしまったんですね그냥기타하나만들고간거죠もうギター一本持って行きました근데결국어떻게됐어요結局どうなったかというと그쪽이저희가이제그그호수
러시아하고연결된아르한옆에있는도시인데거기는무슬림하고그몽골의전투우상 전통의우상을같이섬기고있는아주이렇게우상이하는나라그지역이었어요その地域はですね、まあ、ロシアに近いところだったんですけども、モンゴルのもともとの偶像的なものとイスラムの影響を受けたそういう偶像的なものが非常にこう活発に動く霊的な地域だったんですね。그들의저주는어떻게하냐면돌멩이를세개를던지면저주를받는다라고얘기를해요。彼らはですね、石ころを3つ投げればそのものが呪われると言われているんですね。무당、그러니까モンゴル에서는크게두가지의무당이있습니다。モンゴルにはですね、霊媒師が2種類あります。흑무당、백무당。黒いやつと白いやつですね。흑무당은좋은것을점쳐주는거예요。この黒いその霊媒師はですね、良い占いをしてくれるんですね。정말하얀것만들고다녀요。あ、흰무당말이죠。白い霊媒師は良い占いをしてくれる。だからいつも白いものばっかし持って歩いてるんですね。うん。で、검은무당、흑무당이라는그무당이その黒い霊媒師がいますけども。전체가다검습니다。その人はですね、着物から全体が黒いんですね。그리고그사람들은돌멩이를던지면서저주를합니다。で、その人はですね、もう石を投げながら呪いをかけます。그리고그들은어떻게저주를하냐면생명을아사하는것병들게하는것모든것들이망하게하는것들로점을칩니다で彼らの占いは全部こういうことです命を奪うこと病をもたらすこと呪うこと滅びることを占うっていうことばっかしするんですね외모도큰차이가있습니다彼らの外見も非常に違いがあります백무당은그냥하얀걸로만뒤집었어요もうその白いその霊媒師はですね、真っ白なことをかぶってるだけですね。で、흑무당은뭐이렇게이상한동물、검은동물이렇게뒤집어쓰고。この黒い霊媒師はですね、服装だけが黒いんじゃなくて、動物のなんか皮なんかを真っ黒いやつをかぶっていたりとかするんですね。マントを입고。黒いマントをかぶっていて。그러면서사람들을막저주합니다。で、人々を呪います。제가몽골에서한8개월정도있었는데。その時、モンゴルで8ヶ月間いたんですけども。그흑무당에대해서얘기를들었을때。その黒いその霊媒師の話を聞いたときに。백무당보다돈을더많이줘야된다고합니다。その白いその霊媒師にあげるお金よりさらにたくさんあげないとやってくれないそうです。근데그두려움이몽골전체에있는사람들에게퍼진것입니다。でその黒い霊媒師に対する恐れがモンゴル人全体に広がっています。몽골에가서흑무당에게저주를돌멩이를세개붙게받으면。モンゴルに行ってその黒い霊媒師からその呪いの石を3個もらったら반드시이루어진다라고생각합니다それを受けたものは必ずそうなるということですね저희가몽골에서중보기도하고아울리치를이제몽골땅그홉스골이라는그러시아하고연결되어있는그호수가있는데인데거기는우리나라의무당의근원기도합니다そのモンゴルに行ってそのアウトリーチの時にですねロシアの近く湖があるところですねそこの霊媒師たちがいる場所ですそこに行きました、うん、그땅이름이제홉스골인데홉스골홉스골이라고해요홉스골っていう地名がだそうです정말아름다운도시입니다自然環境は非常に美しいところですね밤에보면그별들이호수에촥비치고その湖にはですね夜になると夜空のその星々がですねその湖に映ってるんです나무들의그림자가그호수에비칩니다そして木々のですねその影がですね映ってそこにこう映るんですね湖に믿는자들이볼때는하나님의창조가너무아름답다이렇게나오지만信じる者が見たら神様の創造は美しいっていうふうに思うわけですね그렇지않는사람들은그것을우상화합니다そうじゃない人たちはその自然を偶像にするんですね별로면은우상이거기에다있어요もう数えきれないほどの数々の偶像がそこにいました근데주님이우리에게말씀하셨죠그어루라고하는데이제그탑이있는데그탑에가서예배드리라고했을때에その祈りの塔のある偶像の塔のあるところに行って礼拝しなさいって言われた時に우리는그냥더이상묻지않고그냥기타만들고갔다고했습니다私たちはそれ以上何も聞かずにギターを持ってただ行ったと言いましたね그때는우리한국사람도있었지만몽골사람도같이있었어요そのチームにはですね韓国人だけじゃなくてモンゴル人もいました근데세번맞은거죠そこに行ったらですねその黒い霊媒師から石を3個投げられたんです
갑자기몽골사람들이표정이어마어마하게바뀌기시작합니다突然そこにチームにいた몽골人の人たちの顔色が変わりました그들도분명히주를예수그리스도라고인정하고우리와함께공부하고나아간아울리지팀인데彼らももちろんクリスチャンでイエス様を主とし共に学んで出ていたそのアウトリッチのチームの一員ですよね그흥무당에돌을세개를던지니까その黒い霊媒師が石を3個投げたんで난리가난겁니다もう彼らはもう大騒ぎになりました예배를드릴수가없어요もうそのモンゴルチームの人たちはもう騒ぎ出してもう礼拝ができなくなりました어우리는이제이런일이벌어질거야私たちにはこれからこういうことが起こってしまう어우리는이제다치는일들이있을거야私たちはもう災いを受ける우리는이제더이상전진하지못할거야라는이말들이몽골사람들을입에서나오고있어요私たちはもうこれ以上前進できなくなるっていうことをそのモンゴル人のチームの口から出てきました이때여러분어떻게해야됩니까こういう時皆さんだったらどうしますかリーダーは어떻게해야될까요リーダーはどうすればいいんでしょうか우리가그자리에서모든걸다내려놓고その場で私たちは全てを下ろして회개하며기도하기시작했어요悔い改めながら祈り始めました이일이일어나는근원은このことが起こったその源は하나님에게철저하게묻고반응하는일이없었던거죠神様に徹底的に聞いてそれに応答しなかったからです하나님이그탑에있는데가서예배를드려라라고했을때에神様はそのタワーのあるところに行って祈りなさい礼拝しなさいって言った時に우리는무조건가서예배를드리는것이아니라私たちはただ行って礼拝するだけじゃなくて하나님은어떤방법으로하나님경배받기를원하십니까라고물어봤어야됐고神様はどのような方法で礼拝するべきでしょうかって聞くべきだったんですね그럼하나님우리가어떻게준비해야됩니까라고도물어봐야됐었습니다そしてそのためにどのように準備するべきですかとも聞かないといけなかった근데우리는그걸다무시하고しかし私たちはそのプロセスを全部無視して하나님이말씀하셨다神様がそう言われた예배드리라고했다礼拝するように言われた그리고가나간겁니다それだけでも行って出て行きました전혀방어가되지도않았고全然守ることができなかったし전혀준비도되지않았고何も準備ができなかったし그냥오픈된상태에서적군에게나아간겁니다뭐ただもう開かれたオープンされた状態で敵の前に立ってしまったんですね어떻게됐습니까결국どうなったんですか우리가기타를치고예배하기시작할때흥무당이오기시작한거죠もう私たちがギターをこう弾いて礼拝し始めたらこう黒いまじないをするその礼拝者たちがですね来たんですね그결과어떻게했습니까신실하다고말하고있는몽골사람들이두려운가운데떨기시작한것입니다뭐신실하다고言われていたそのモンゴルのクリスチャンたちが恐れの中に入っていってしまいました여러분에게이말씀을드리는것은皆さんにこのことを分かち合うのは하나님의음성을듣는것이다가아닙니다神の声神様の御声を聞くことが全てではないですね하나님이보여주신것이다가아닙니다神様が私たちに見せてくださったものが全部ではないんです질문드리겠습니다質問を皆さんにします여러분하나님이왜보여주시고왜말씀하실까요神様が皆さんに何かを見せてくださり声をかけるならばどうしてそのことをするんでしょうか내가보여줄까내가이룰게神様が見せてくださったから私がする내가말했으니까내가할게神様がまあその私があなたたちに見せてあげたから私がなすよっていうことでしょうか그런식으로말씀하시고보여주는것입니까神様がそのために私たちに見せてくださるんでしょうか아닙니다そうではないんですね보여주시고들은걸뭐하라고요私たちに神様が見せてくださった聞かせてくださったことを聞いてみてどうするということですか다시하나님께올려드려서합법적으로어떻게할까요자세히물어보는것さっきも言いました再びそこと神様に捧げて神様それをじゃあどうしましょうかって応答することですね그때하나님이그기도를듣고다시우리가운데새로운말씀을시작합니다その時に神様はその私たちが応答したことをその祈りを聞いてまた答えてくださるんですね어떻게합니까하나님우리가기도를어떻게하면좋습니까神様私たちはどのように祈ればいいんですか우리가예배를어떻게드리면좋겠습니까主よ私たちは礼拝をどのようにすればいいんでしょうか그럴때하나님은또이렇게도표현하십니다その時に神様このようにも表現するんですねソファ여러분알죠나파우리ソファーありますよね그소파를불러라고도얘기할수있습니다ソファーを吹き鳴らしなさい다른거필요없다기타만으로도해다もう他のものはいらないギターだけ持って行きなさい또는아무것도필요없다너의말로너의목소리로기도해라그리고예배해라이렇게하시는것도있습니다何も他にはいらない口の宣言だけで礼拝しなさい다양한방법으로우리를초청하고그걸행하게하십니다다양한方法を用いて主は私たちに主の御心をなさせるんですね이번에청원과반향의형태의기도는예언적중보기도라고했습니다ですからこの2番目のですね請願の祈りそして
神に応答するその祈りは予言的な取りなしだと言いました。가장중요한게무엇입니까제가계속해서들어야된다들어야된다라고여러분에게강조했습니다最も重要なのは何でしょうか皆さんに続けて聞かないといけないことを強調しました하나님의음성을들을수있어야되는것입니다まずは神の御声を聞くことができないといけません하나님이보여주시는것을올바로온전히볼수있어야되는것입니다神様が見せてくださるのを正しく見ることができないといけません여러분오전시간에예언에대해서잠깐여러분이배웠을텐데요午前の時間に皆さん予言について学んだと思いますけども조금한단계위에예언을선포하셨습니다それはですね一つ段階レベルが高いですね上のことを言いました그러나기초적인것을여러분에게먼저말씀을드린다면しかし基礎的なことをまず先に言いますと예언은하나님의음성을듣기시작할때여러분은누구나다할수있는것입니다予言はですね神の御声を聞くときに誰もができることです기도하고있을때祈ってる時に우리한자매님을보고一人の姉妹を見て하나님이더이상슬픔가운데있지마라神様がこれ以上悲しみの中にはいないように다시내가기쁨을줄것이라あなたに再び喜びを与える내가너가기도한것들을듣고응답할것이라私はあなたが祈ったことを聞いて答える왜이런마음이들까요なんでこういう心が来るんでしょう제혼자의생각일까요私一人だけの思いでしょうかそれは私一人だけ思って言ったんじゃなくて神の声を聞いて言ったんです하나님이우리에게주는감동에따라서말을하기시작하는거죠神様が私たちに与えてくださる感動に応じて語るんですね그하나님의음성은その神の声は주예수그리스도를주라시인하는모든자에게성령이함께하시겠다는믿음안에イエス様を主と認める告白する全てのものの中に들을수있고따라갈수있는것입니다聞くことができそれに従って行くことができるようになっています그러나은사적인것기름부음적인것직분은다릅니다しかし賜物的な油注ぎ的なその役割的なことはそれぞれ違います예언기름부으심이있는자가있는가하면予言的な油注ぎがある人もいれば그것이막밝게막게활성화되고잘이루어지고거룩하게이루어져서その与えられたその賜物が活性化され本当に油注がれてさらに次に進んでいける人もいれば예언적인은사로바뀌게되고そのようにして予言的な賜物にこう成熟していくわけですね그예언적인은사가공동체안에서선한열매를맺고공동체가인정을한다면その予言的な賜物がですね共同体の中で良い実を結んでこう認められるならば예언자적직분을갖게되는겁니다その人はですねやがて預言者の立場のその役割を受けるわけですね그래서직분은공동체가확인해주는것입니다ですから一人一人の役割っていうのはその共同体全体が確認してから与えられるんですね직분은선한열매가드러나기시작합니다その役割その立場っていうのは良い実を表すことによって与えられるものです여러분여러분이하나님의음성을들을수있으십니까皆さんは神の声を聞くことができますか대답이없으시네요答えないんですね여러분여러분이하나님의음성을들으십니까皆さんは神の声を聞いていますか아멘아멘근데난잘아직까지도잘모르겠다하시는분正直に言ってよくわからないまだ聞こえないという人いますか없으시죠네그러면짧게이분별하는것을여러분에게말씀드리겠습니다それではですね短くそれを見分けることを教えます음성에는크가지세가지가있습니다빠르게진행하겠습니다미코에니와大きく3つあります하나님의음성이있고아その声ですね사람의음성이있고1つ目は神の声2つ目は人の声사람자기자신의음성이있습니다自分自身の声があります人というのはさっきもいろんな人ですね사람의음성은분별하기가너무쉬워요他の人の声はすぐ分かりますね왜까요분열시키고人の声っていうのは他の人じゃなくて人の声っていうのは分かりやすいですねなぜかというと分裂をもたらす하나님과예수그리스도를부정하게만들고イエス様や神様を否定するようにさせる계속해서두려움가운데나가게하고もう続けて恐れを植えさせる참소받는것처럼느끼게하고もう罪に定める이걸하나면당장죽을것같아라는감동도있습니다これをやらないと死ぬんじゃないかっていう思いが来る。여기서잠깐하나님은생명의하나님이시니죽음의하나님이아니십니다。私たちの神様は命の神様であり、本当に命を与える方です。ですから死の神様ではありません。
그하나님은우리에게생명을주시는분이지죽음을주시는분이아닙니다私たちの神様は私たちに命を与えてくださる神様であって死をもたらす神様では絶対にないんですね그러니까어떻게돼요우리가운데죽음을주게하는건누구예요ですから私たちに死をもたらすものはそういう声があるならばそれは誰からですか人間の声です분별하기힘든것은내적음성입니다내적見分けがちょっと難しいのは内的な自分の声ですね이거는자신을드러내기원하는것같은데이거하나님이하시는것같은데이러면서왔다리갔다리합니다これは内から来るその思いの声っていうのは神様からなのか自分の思いからなのかがなかなか見分けがつかない場合があります。でも깊숙이보면자기자신을드러내려고하는겁니다。でもよくよく調べていくと自分を表すためにすることですね。자기의정욕들이드러나기시작합니다。自分の情欲から来るものですね。자기의자랑들이드러나기시작합니다。自分の自慢から来るものですね。근데하나님의음성은しかし神様の御声は너무나인격적이고あまりにも人格的で인격적이라고해가지고맨날이렇게뭐부드럽게만하시는게아니라뭐진각되게있다가뭔가優しく젠틀でね優しいそういう声じゃないんですね하나님이급하게움직이실때조차도인격적으로하신다는거예요神様が急いでおられる時さえも人格的な声であるということです사단은급하게할때마치죽음을몰아가듯이몰아가지만사단はですねもう急いでる時にはもうせがむんですね하나님은급하게움직이실때도인격적으로하십니다神様は急いでおられる時もとても人格的우리가지적이든내적이든혼적이든뭐영적으로든양심적으로든하나님의그인격적인것을느끼게합니다아私たちがもう魂のレベルであれその肉体的なレベルであれ霊的なレベルであれ神様の御声は神様を感じさせるものです그래서하나님의음성은예수그리스도를증거합니다ですから神の御声はイエス・キリストを証しします그래서하나님의음성은공동체를중요시생각하십니다ですから神の御声は共同体を大切にします하나님의말씀은성경과동일하게말씀하십니다そして神の御声は聖書の御言葉と同じです이게우리의음성의세가지음성사단의음성하나님의음성내적음성을분별하는간단한私ちょっと聞き間違ったところありますけども1つ目は神の声2つ目はサタンの声3番目は自分の声でしたですからこれを見分けをする方法ですね今の説明はですね여러분그러면분별하면서이것이하나님의음성인지내음성인지아니면사단의음성인지분별하면서나아가길원합니다ですから皆さん声を聞くときにこれが神の御声なのかサタンの声なのか自分の内なる人の声なのかを聞いてください여러분청원과반영의형태의말씀이나와있습니다이사야서62장1절에서7절말씀입니다이사야서62장6절에서8절의미言葉28페이지에ありますね네우리가함께봉독하도록하겠습니다一緒に読んでいきたいと思いますよろしいでしょうか3はいエルサレムよ私はあなたの城壁の上に見張り人を置いた昼の間も夜の間も彼らは決して黙っていてはならない主に覚えられている者たちよ黙り込んではならない主がエルサレムを固く立てこの地でエルサレムを栄誉とされるまで黙っていてはならない主は右の手と力強い腕によって誓われた私は再びあなたの穀物をあなたの敵に食物として与えないあなたの労して作った新しい葡萄酒を外国人に決して飲ませないアメン제가무엇을그리고있을게요これ今何を書いていると思いますか성벽과문입니다城壁とそのお城の門ですね성벽위에파수꾼을세운다라고이사야말씀에나왔습니다今読んだところに書いてありますように城壁の上に見張り人を置くっていうのがありますね성벽위에사람을세웁니다城壁の上に見張り人を置く置いたんですね尻尾を消しました성벽위에사람이있습니다城壁の上に人がいます이건뭡니까파수꾼이라고하나님이말씀하십니다これは見張り人ですね이파수꾼은어떤역할을합니까この見張り人は何の役割ですか이파수꾼은문을여는자입니다この見張り人というのは門を開け閉めする人です이문을열때중요한게있죠この門を開けるときに大事なことがあります적군이들어오는데敵のその軍隊が入ってくるのに파수꾼이눈이너무안좋고감이떨어져서미아리님과시력이ものすごく悪くなって
적군을아군인줄알고문을열어주면아군은敵の軍なのに味方の軍だと思ってドアを開けてしまう그성은어떻게됩니까そのお城はどうなりますか적군의세상이됩니다もう敵に奪われるわけです두번째아군을볼때에2番目味方の軍勢を見ます이사람이또실수를한거예요この人また失敗をするんですね아군을적군으로본거죠目が悪くてですね味方の軍勢が敵軍に見えてしまうわけですね내가들어간다문을열어라하는데문을안열어줘요味方が入ってこようとしてドアを開けろって言ってるのに開けてくれない여러분가끔우리도그런실수를합니다私たちも時々そうします적군인데도아군인줄알고문을활짝열어줄때가있고요敵であるのにもかかわらず門を開けてしまうこともあれば아군인데도불구하고적군인줄알고문을안열어줄때가있어요味方なのに敵だと思って開けない時もありますね근데그것의가장큰분별력은무엇입니까そういう時の一番の見分けのポイントはどこでしょうか말씀입니다御言葉です말씀을아는만큼우리에게분별력이생깁니다私たちが御言葉を知るだけその見分けの力がつきます그래서계속해서여러분에게선포하는것은말씀가운데사셔야되는겁니다ですから続けて皆さんに宣言することは主の御言葉の中にとどまるということです로고스그문자화된로고스가その御言葉であるそのロゴスが하나님성령님에의하여우리가운데깨달아져서레마로올때에聖霊によって悟りが来て霊魔として来るとき우리의삶가운데정확한분별력이생기기시작합니다私たちの生き方人生の中に見分けの力がつきます그로고스의말씀이우리의삶가운데서묵상되고풀어질때에そのロゴスの御言葉が私たちの人生の中で解き放たれるときに우리의삶가운데에통찰력과분별력이생기기시작합니다私たちの人生の中に洞察力とその見分けの力がつきます그래서파수꾼은멀리봐서분별해야되고미하리님은遠くまで見て見分けをしないといけないし파수꾼은문을열어주는자입니다そしてお城の門を開ける人です여러분성벽위에딱섰다고생각하십시오皆さんが今想像してください自分は城壁の上に立ってる가장멀리보고一番遠くまで見て또한가장빨리보고一番先に見て환경들을빨리보는자입니다そのいろんな環境の変化を真っ先に察知するということです그환경은실제적으로일어나는보여지는피지컬한환경일수도있고その環境というのは実際に目に見える実際的な環境であるかもしれないし영적인환경일수도있습니다霊的な環境かもしれません우리가그것을빨리보는자それを早く見るものですね먼저보고멀리보고영적인것들을먼저느끼는이자리先に見て遠くに遠くまで見て真っ先にそれを見分けるその場所です그래서하나님의뜻을온전히이루어주는이파수꾼의자리そのようにして神の御心が なされるようにさせるそのミアリンの立ってるとこですね여러분그자리에서기를축원합니다そのような場に皆さんが立つようにと祝福しますアメン그럼하나님이왜먼저보여주시고왜멀리보게하실까요どうして神様は先に見せてくださり遠くまでを見せてくださるんでしょうか잠잠하지않고기도하고깨어있으라는것입니다それは黙っていないで祈りなさいということです이사람이졸음으로인해서적군을아군으로생각하여문을열어주거나この人がですね居眠りをしてしまって敵に自分の味方だと思って門を開けてしまったり아군을적군인줄알고3박4일4박5일을문을열지않고있거나もう味方をですね敵だと思ってもう3日も4日も門を開けないでいるとか그리고그문을잘못열어줘서막엄한사람이왔다갔다하거나その門を適当にもういい加減に開けたり閉めたりして変な人が出入りするようになりとか이러지않고하나님이보시는눈으로멀리보고먼저보게하는것입니다そういうようにしないで神様の目を持って遠くにまた先に先を見るっていうことをしないといけません그래서항상깨어있어야되는것입니다だからこの見張り人は必ず起きてないといけません항상파수꾼은깨어있어야됩니다見張り人は必ず目を覚ましていないといけません하나님의일을온전히행하실수있도록잠잠하지않고여호와로쉬지못하게하는자로서있어야됩니다神様のその見張り人はですね黙っていてはいけませんね本当に神様が本当に黙っていることはできないようにさせる人ですエレミア書このエレミアの33章を見るとですね同じように神様が あなたは私に叫びなさいと言っておられますね、うん、또하나님이エレミア書ダニエル書へ
そして神様がエレミア書の他のところやダニエル書で너희가기도해야그것이이루어지는것을알리라라고말씀하셨습니다あなたたちが祈るときにそれが成し遂げられることを知るようになると言われました여러분이어떤것을보고느끼고비전을봤다라고생각한다하더라도皆さんがあることを見てビジョンを感じて受け取ったとしても그거를계속해서기도하지아니하며それを持って祈り続けないならば그것을계속붙잡고하나님을귀찮게깨우지않는다면それを持って神様に続けて求めていかないならば여러분은열매를볼수없습니다皆さんは実を結ぶことはできませんパスコンのマチ높은곳에올라가모든걸다스리는것이보이지만미아린のように高いところに登っていて何か収めているように見えるんだけども깨어있지않고目を覚ましていないで잠들어있으며眠っているならば이문이통하여적들이들어오게됩니다この門を通って敵が入ってくるようになってしまいます그래서우리는파수꾼이계속깨어있도록해야되는것입니다ですから私たちは미아리님が続けて眠らないで起きているようにさせないといけません여러분이파수꾼이십니다皆さんが미아리님です여러분이깨어있어기도할때에皆さんが目を覚ましていて祈るときに하나님이그것을듣고응답하시기시작하십니다神様はその声を聞いて答えてくださるんです예언적중보기도란予言的な取りなしっていうのは하나님이보여주신것을神様が見せてくださったことを다시하나님께올려드려서再び神様に返して하나님하나님이말씀하시고하나님이보여주신그것을이루어주십시오라고기도하며올려드리면서神様あなたが見せてくださった語ってくださったことをこれですって言って返していきながら다시그것에대해서하나님이응답하면그것을보여주시기시작할때에神様がそのことをまた再び戻してくださるときに그것이열매가이루어질수있도록계속해서우리가합법적으로청원하며기도하며나아가는것이죠そのことを通して再び神様が戻してくださったことが本当に御心通りに実を結び結果が出るように祈り続けていくことです중보기도자는요取り出し手たちは귀가열려있는자입니다耳が開かれているものです중보기도자는요取り出しては눈이열린자입니다目が開かれている者たちですね하나님이보여주셨는데당장응답이안될수도있어요神様が見せてくださってもすぐに答えが来ない場合があります하나님이말씀하셨는데당장이루어지지않을수도있어요神様が語られたのにすぐに成し遂げられない場合もあります근데뭐라고하시니까부르짖으라라고말씀하십니다しかし主は何と言っておられますか叫びなさい叫び続けなさいと言っています우리가계속부르짖고하나님을향하여말씀언약을다계속선포할때에私たちが神様に叫び続け神の約束を握り続けるときに하나님은그것을응답하신다라고말씀하십니다神様は答えてくださいます이것이중보기도자파수꾼의역할입니다これが取りなし手미아리님の役割です그다음에세번째보겠습니다次に3番目いきますね목자적막아섬의기도입니다목사的なその守る祈りですね걸려든곳에서막아서는거예요その목사的に守るガードをするために立って祈る祈りです뭐인더갭이라는영어로쓰기도하지만인더갭인더갭사이갭갭프갭갭프っていうのは隙間の間にその立つっていうことですね하나님과神様と또한그하나님의반대편에서神様の反対の側で중보기도가들어가서取りなし手が入っていき중보하나님의뜻이이루어질수록갭사이로들어가는겁니다その神様の御心が成し遂げられるようにその開かれてしまった隙間の中に入っていくということですね결렬된곳에들어가서하나님의뜻이이루어지도록막아서는것입니다その隙間に入っていって神の御心が成し遂げられるように守るということですね창고문헌이창세기22장16절33절남아있는데요18장22장18장この皆さんテキストちょっと間違ってますので訂正してもらっていいですか参考箇所が創世記18になってますけども18장16장맞아요이게맞아요이게맞아요아18장한국어의텍스트の方が間違ってました고해내세요일본어의18장っていうのは正しいです18장
16章の16節から33節ですね。또옆에하나더받아적으십시오。その隣にもう一箇所書いておいてください。エゼキエル22章。エゼキエル22章。30절에서31절의말씀입니다。30から31節。이것이목재적마가섬의기도의형태의말씀입니다。これがですね、その その隙間に立つ祈りですね。牧者的な祈り。목자적중보기도의어떠함들을쉽게볼수있는 말씀입니다。その牧者的なその守る祈りがどういうものなのかを見ることのできる聖書箇所ですね。목자적그러면여러분어떤것이생각납니까。皆さん牧者って言ったらどういうことを思い出しますか。보호하고守り다스리고おさめ아버지처럼이끌어가는거예요。お父さんのように導く。그대표적인인물이아브라함이었죠。その代表的な人物はアブラハムですね。이말씀은아브라함이하나님과딜하는장면입니다。先ほどの創世記18章はアブラハムがその神様と交渉する場面ですね。이말씀이무엇입니까。この御言葉は소돔과고모라를위해서소돔とゴモラのために아브라함이계속하나님께청원하는거예요。神様にアブラハムは続けて願い求めるわけですね。하나님소돔과고모라에의인50명만있다면그땅에뭘하시겠습니까。神様は소돔과고모라に50人の正しい人がいるならばその町を滅ぼしますか。왜그랬을까요。なんでアブラハムはそう言ったんでしょうか。소돔과고모라는어마어마하게죄가운데있었던땅입니다。その時소돔과고모라はですね堕落していたんですね。우리가지금뭐전세계적으로떠들고있는동성애도여기가창궐한지역이었고예今全世界的に騒ぎ出しているというか問題になっているその同性愛の問題もこの町はまさにその問題がはびこっていた町ですね。수간도일어난곳이었고動物とのその性的な行為も流行っていた地域ですね。또한영계의어떤부분에서도영적인그런행위가일어졌던부분입니다。霊的なそういう種に忌み嫌われる行いがたくさんあった場所がこのソドムとゴモラですね。그래서하나님께서그땅을더이상だから神様はその地をそれ以上그래서멸하시겠다라고했던거예요。置いておくことができない滅ぼしてしまうって言われたわけですね。그때아브라함이얘기를하죠。その時にアブラムが言いました。하나님소돔과고모라의의인50명。神様はソドムとゴモラに正しい人50人がいたらどうしますか。의인30명。正しい者が30人いたら。의인20명20人いたら의인10명만있어도땅을멸하시겠습니까。10人がいたら滅ぼしますか。주님이뭐라고하십니까。主は何とおっしゃいました。그러면멸하지않겠다하십니다。だったら10人でもいたら滅ぼすまいと。근데여기서한번생각해보십시오。ここで考えてみましょう。여러분소돔과고모라를위해서왜의인한명이라고얘기를안했을까요아브라함은。아브라함은どうして10人でやめてしまったんでしょうか。1人は言わなかったんですね。처음에는제가이말씀을읽을때에私が最初にこの御言葉を読んだ時には그냥글로그렇게써있으니까もうそう書いてあるから그냥10명에서그냥치는가보다라고생각을했어요。もう10人で終わったんだっていうふうに思ったんですね。근데계속읽고묵상하면묵상할수록왜10명에서끝났을까。でも読み続けて黙想し続けるとどうして10人でやめてしまったのかっていう疑問が湧いてきました。결과론적으로는어떻게됐어요。그땅이결국멸망하고소멸하게됐습니다。結果的にはそのソドムとゴモラは滅ぼされました。근데왜10명이라고했을까。どうして10人って言ったのか。한명이면안됐을까。1人って言ったらどうだったのか。말씀해보면요。御言葉を見ると하나님의성품중에하나에神のご性質の中に상한걸갈대를꺾지아니하신다라고말씀하십니다。이단다足を折ることをしないと書いてありますよね。또한꺼져가는촛불을끄지않으신다고하세요。くすぶる灯芯を消さないと言っています。상한갈대는뭡니까。이미죽어가는갈대예요。その傷んだ足っていうのは何ですか。もう死んでいくことですね。꺼져가는촛불꺼져가는불은뭡니까。이미꺼져간다는거예요。もうくすぶる灯芯っていうのはほぼ消えているということです。가만히놔두면꺼지고가만히놔두면상해서죽어버립니다。それはですね、そのまま置いておけば死ぬし、そのまま置いておけば消えてしまう。그런하나님의성품인데そのような神のご性質。하나님이10명에3명이라그러면そういう神様なのに10人って言って1人と言ったならば하나님께서야내가그렇게속을좁은사람이냐한명이뭐야한명이그래도10명이어야지이렇게말씀하실까요。
神様がですね、アブラハムはもし一人でもって言ったならば、いや私は少なくとも10人じゃないとダメだって言ったでしょうか。神様はそうじゃなかったと思います。한명이라고고백해도꺼져거는불을끄지아니하는그분의성품에그분은응답하셨을거예요。もしアブラハムが一人って言ったならば、くすぶる灯心を消すことない神様がそれでもそれを許したかもしれません。アブラハムは10명에서멈췄을까요。ところがアブラハムはどうして10人で止めてしまったんでしょうか。많은신학자들이이렇게얘기를합니다。多くの神学者たちはこう言います。소돔과고모라에누가갔습니까。ソドムとゴモラに誰が来たんですか。ル、조카루시가있어요。その甥のロトが行ったんですね。그소돔땅에간조카는몇명이었을까요。そのロトは何人一緒に家族が入ったんですか。거의8명에서10명정도일것이다라고얘기합니다。ロトの家族はですね、ほぼ8人から10人ぐらいのファミリーだったというふうに想像するわけですね。그래서아브라함은그롯을생각하며10명에서멈춘것입니다。だからそのアブラハムはその自分の甥のロトの家族を考えて10人までと言ったんですね。아브라함은요하나님한테기도하러갈때에하나님흑인내가하나님이를위하여기도합니다라고고백합니다。흙같은나。アブラハムはですね、このことを祈るときにもうこの地の塵のような私があなたに祈りますと言ってるんですね。그말뜻은다시다른말로표현을한다면その言葉は他の表現にすると히브리사상의흙은죽은자입니다。ヘブル的なその考え方で土っていうのは塵っていうのは死んだものですね。하나님내가죽음을가지고주님앞에다녔습니다라는私は死を持ってあなたの前に立ちます。アブラハムは목숨을걸고주님앞에선거죠。열명까지라고。あなたの前に命がけで今立ちます。十人まで。で、이때조금더。この時もうちょっとですね。アブラハムは자기의조카롯을생각하는것이아니라。アブラハムが自分の甥のロトを考えるんじゃなくて。좀더하나님의마음을구하여서의인한명이라고외쳤으면어떻게됐을까요。もうちょっと神の御心を求めて正しいと一人って言ったならばどうなったでしょうか。자신의가족의어떠함들。自分の家族のこととか。자기의민족의어떠함들로인해서。自分の民族のどうのこうのとか。악인이죽는것조차원치아니하시는하나님의그넓은성품을이해하지못하고。その悪いもの悪人が滅ぶことを望まない神様のご性質を忘れて。우리가우리의편의에서잘라버린다면私たちの便宜上そのことをもうそこでストップしてしまうならば내민족은이정도는될거야해서그렇게올려버린다면私たちの国家民族これぐらいでいいと思ってしまっているならば그건중복이도가아닙니다。それは取りなしではありません。그거는하나님의마음을받는것이아닙니다。それは神の心を受け取ることではないんですね。그것은하나님나라차원의기도가아닌것입니다。それは神の国の次元の祈りではありません。하나님이아브라함에게왜소돔이멸망할것이요내가패할것이라고얘기했습니까。その神様はどうしてアブラハムにこのソドムとゴモラを滅ぼすとアブラハムに言ったんでしょうか。내가그렇게할거니까그냥넌알아이거일까요。私はそのソドムとゴモラを滅ぼすからお前は知っておけっていうことでしょうか。아닙니다。そうじゃないですね。アブラハムがそこのところに立って取り出すことを願ったわけですね。エスキエル書を見ると、神様は悪人조차죽는것을원치않으신다고하십니다。エゼキエル書を見ると、神様は悪人が滅ぶことを望まないって書いてあります。그런하나님께서미리보여주시고말씀하신것은그땅을회복시키기원하는것이었습니다。神様がそのようなその地を前もって言って見せてくださるのは、そこが回復されることを願うということですね。그래서아브라함이10명까지기도하고롯을데리고나왔을때의결과는어떻게됐습니까。それで아브라함は10人までだけ祈って롯を連れてその町から出て行った時にどうなったんですか。롯의자녀들의사위들도나오지못했습니다。롯のその娘たちのだからそのご主人たちですね、義理の息子たちも出てくることはできませんでした。롯과그의아내와딸둘만나오게됐습니다。롯도또その妻と娘二人だけが出てきました。아브라함이그자기의가족과자기의어떠함과국수주의에서좀떨어졌다고하나님의마음을받았다면아브라함이その神の御心を自分の家族だけではなくて広く考えて受け取ったならば이스라엘을끝까지전쟁가운데나아가는모압족속과암몬족속은생기지않았을것입니다。イスラエルと常に戦うモアブ人、アモン人は生まれなかったんですね。ソドムから出る時、
ソドムから出るときに、ロセの姉는ソドムに未練が많았습니다。ロトの妻はですね、ソドムに未練があったんですね。어떻게했습니까뒤로돌아본순간소금기둥이됐지요。後ろを振り向いた瞬間、塩の柱になってしまいました。그전에롯이그소돔땅에서도나올때에その前にロトがそのソドムから出るときに、너무나너무나굼뜨게움직여서もうあまりにも遅いので、천사가어떻게했습니까見つかりがどうしたんですか、잡고끌어내서나오게됐습니다。もう引っ張って連れて出てきたんですね。이렇게미련이많았던거예요。このようにロトには미련があったわけですね。근데결국어떻게됐어요와이프는소돔아니소금그기둥이되고結局その妻は塩の柱になり、딸들은자기의후손을위하여아버지께포도주를많이먹인다음에근친상관하게됐습니다。その娘たちはですね、そのお父さんとの間に子孫を残すために、ブドウ酒を飲ませてそういうことをしてしまったんですね。創世記19章を見ると、創世記19章を見ると、37、38節に、아버지와고근친상관을하고난족속이큰딸은모압족속을낳고その姉の方とお父さんの間で生まれたのがモアブ人ですね。작은딸은암몬족속이낳는다。妹の方はアモン人を産みました。이두족속이어떻게됩니까끝까지이스라엘과전쟁하는족속이됩니다。このアモン人とモアブ人が最後までイスラエルを苦しめる戦う敵ですね。여러분이하나님의음성을듣고그대로순종하지않고私たちが神の声を聞いてそのまま従順しないで、자기감정과자기어떠함과자기의국수주의가들어간다면、自分の感情や自分の思いがそこに混じってしまうならば、이건온전한중보기도가아니고、これは真の取りなしとなることができません。결국은이런모압족속과암몬족속같은하나님과반대되어지는그어둠의열매들을만들게됩니다。このモアブ人、アモン人のように神の心に反する実が結ばれてしまいます。여러분중보자의선포와중보자의자리가얼마나중요하신지아시겠습니까皆さん取りなし手の立場そのいるところがどれだけ大事なのか知っていただきたいですね。우리가중보기도를하는것은하나님의나라가이땅가운데임하도록하는것입니다。私たちが取りなしをするのは神の国がこの地上に来るためです。그래서높은곳에높은산에도올라가고성벽에도올라가고그래서하나님이말씀하신것을선포하기도하는것입니다。それで山の高いところにも行き城壁の上にも立って神の御心がなされるようにするわけですね。근데자기의감정민족주의자기이익자기국수주의가들어간다면自分の感情や自分の家族中心主義や民族中心主義などが入っていくならば결국하나님의열매가아닌인간의열매를맺게됩니다。結局神の実ではなく人間の実を結んでしまうんですね。더심한것은사탄의열매도맺게됩니다。もっとひどい場合は敵サタンの実を結んでしまう。아멘。여러분깨어있으십시오。皆さん目を覚ましていてください。여러분의중보자의위치가얼마나중요한지를인지하시고皆さんのその取りなし手の立場がどれだけ大事なかを大事なのかを知って하나님의나라가임하는것을위하여선포하기원합니다。神の御国が来ることのために宣言してください。그러나아브라함은끝까지막아셨어요。막아섰어요。しかし아브라함은最後までそのところに立ちました。그러나조금더전진했더라면이라는생각을제가해보겠습니다。해보게되겠습니다。もうちょっと前進すればよかったなと個人的には思うわけですね。중보기도는그래서이렇게세가지형태로진행이됩니다。取りなしの祈りはこのように3つの種類で進みます。종합적인몸으로싸는연쇄전쟁과総合的にその体として戦う霊の戦いと또한예언적중보청원과방향을통해서하나님에게보고느끼는그예언적중보기도와そしてその取りなし予言的な取りなしですね。取りなしその請願を求め私の声を聞いて応答するその祈りです。하나님의진노가이땅가운데임하지못하도록막아서는목자적기도의그자리가운데들어가게됩니다。神様のその怒り、御怒りがこの地上に来ることを本当に阻止するそのためにその裂け目のところに立つその祈りです。아멘。여러분이가옥가운데에큰용사로서기를추원합니다。皆さんもこの中で強い主の勇士として立っていただきたいですね。아멘。네다음에중보기도자의그기름부으심에대해서우리가한번나눠보도록하겠습니다。取り出し手のその油注ぎですね。29ページの下です。처음에는원팅이라는기름부으심이고요。最初は원팅という油注ぎですね。그다음에는선십이라는기름부으심。次には三十の油注ぎ。하나
님의아들됨이선십인데神様の子供であるということが三十分ですね。이선십은여러분이그동안계속해서들으셨던것입니다。この三十分は皆さんがたくさん聞いてきました。먼저이제원팅에대한기름부으심을나누도록하겠습니다。원팅の油注ぎですね。여러분10편27편4절교재에나와있죠。テキストに20詩編の24편の4節ありますね。함께봉독하도록하겠습니다。一緒に読んでみましょう。3、はい。私は一つのことを主に願った。私はそれを求めている。私の命の日の限り、主の家に住むこと、主の麗しさを仰ぎ見、その宮で思いにふけるそのために。アーメン。여러분안에이런소망함이있습니까皆さんの中にこういう願いがありますか여러분안에하나님얼굴만을구하며하나님만을바라보며그자리에있기를소망하는마음이있습니까皆さんの中に神の御顔だけを求めて神様を求めるその心ありますか내평생여호와의집에살면서그하나님의영광의그아름다움을보기를갈망하십니까一生神の宮に住み神の栄光だけを見たいという渇望がありますか이말은 다른말로하면선지자적삶이라고표현을합니다これ、他の言い方にすると預言者的な生き方です。또다른말로하면신부의삶이기도합니다他の言葉にすると、またそれは花嫁の生き方です。하나님의그성전에서하나님의임재가운데서여러분계속앉아있다라고생각해보십시오皆さんが神の御臨在、神の神殿の中にずっといるならば그냥임재만을느끼면서앉아있을까요神の臨在だけを感じてそこにいるんでしょうか산위가임재의장소였던것처럼先ほどの山の上っていうのは臨在の場所であったように비전을보게되고하나님의음성을듣게되고하나님의행하시는것들을보게되는것입니다そこはもう臨在だけを感じる場所じゃなくて비전を見神様がなさることを見る場所であるわけですね그여호와의아름다운집에서계속해서하나님의임재를결망하며나아갈때에神様の宮の中で神の御臨在を求めて続けて進んでいくときに하나님의임재로말미암아하나님의비밀스러운걸갖게되고神の御臨在のゆえに神の奥義を悟るようになり하나님의전략들을받게되고神様からの戦略を教えられ하나님의비밀한것들을듣게되는일들이있습니다神様の心の奥にあることを知るようになるわけですね그래서어떻게됩니까そのようにしてどうなりますか하나님이그임재가운데있을때너나가서누구랑만나그에게복음을전거하라라고표현할수도있고その神様の臨在の中に浸っている時に神様が言いますあなたは今出て行って誰々かに会ってその人に福音を述べ伝えなさい내가그임재에있을때하나님이오셔서말씀하시기를저사람에게구제의능력을베풀라라고말씀하실수도있습니다ある時にはあの人に行ってその憐れみを施しなさいと그래서그임재를경험하는그원팅의자리에서나아가서하나님의능력을증거하는게되는거죠ですからその神の臨在を味わうその場所から出ていき主の言われたことをなすことができるようになるわけです그리고미리하나님이보여주십니다そして神様先に見せてくださいます나라적차원의비밀한것들을보여주시기시작하고国レベルのその奥義を見せてくださったり또지금의시세의어떤들도보여주기시작합니다この時代の何か奥義を見せてくださったり더열심히기도하게만들고요もっと熱心に祈るようにさせたり더열심히하나님을향하여부르짖게합니다もっと神様に求めるようにさせる결국우리가하나님의얼굴을갈망하는신부의삶으로가게되고結局私たちが神の御顔を求める花嫁の生き方に進んでいく선지적삶으로하나님의일들을선포하는자리에가게됩니다預言的な生き方を通して神様の御言葉を宣言する場所に行くようになります、ね、아멘여러분원팅하기를원하십니까皆さん원팅を求めるようになりたいと思いますか아멘원팅하기시작할때여러분신부가되십니다皆さんが一つのことを真に主に持てるときに花嫁になります원팅하기시작할때여러분선지적삶가운데용사로일어나기시작합니다皆さんが一つのことだけを求めるときに預言的な生き方の中で主の働きをするようになります우리그다윗의장막私たちが言うこのダビデの幕や원팅의장소였습니다それは一つのことだけを求める場所です한사람딱한사람그다윗이ただ一人の人そのダビデが하나님을너무나갈망하고하나님의그임재를너무갈망하다못해彼は神の御臨在を慕い求めて그어깨를궁전앞에있는산에다가모셔놓고その神の契約の箱を自分の宮殿の中に持ってきて30年以上をそこで礼拝するようになりましたその時にイスラエルはどうなりましたシャロームの地になったわけですね平和の地になったんですね모든나라가운데우뚝선나라가됩니다国々の中で高く立った国となったんですね또한
그나라가운데하나님의예배가24시간끊어지지않습니다そしてその国の中では神への礼拝が24時間絶え間がなかったんですね다윗의장막에는288명의뮤지션들이있고다비드의막야에는 288명의뮤지션들이있고헤만헤만여그아합아합아사브아사브아사브아합은아합은이세벨의남편입니다헤만과아사프와에도톤ですね여러분에도톤이세사람의예언자적인찬양을통해서이세사람의예언적인찬양을통해서이스라엘은24시간에그하나님의예언과찬양이끊어지지않았습니다이스라엘ではですね24時間神への賛美が途絶えることがなかったんですね한사람을통하여그땅이예배의땅으로바뀐겁니다一人の人物を通してその地は礼拝の地に変わりました다윗이그예배자로선그한사람을통하여그땅가운데부흥과평강이오게됩니다다비데という一人の礼拝者によってその地に平安とそのシャロムが来たんですね여러분삶가운데원띵이풀어지기시작한다면皆さんの人生の中にただ一つのことだけを求める人生が解き放たれるならば여러분한사람을통하여여러분가정이예배하는가정이될것이요皆さん一人を通して皆さんの家族が家庭が礼拝する場所となり하나님이다스리는가족이될것입니다神によって治められる家族となると思います그자리가바로중보의자리입니다その場所が取りなしの場所です하나님아버지의마음을아는것天のお父さんの心を知ること하나님의뜻을온전히아는것神様の御心を真に知ること그래서원팅하며하나님의뜻을이루어드리기위하여나아가는곳それでただ一つのことを求めて主の御心を成し遂げるために進んでいくこと그래서하나님의얼굴을구하며그임재가그곳가운데증가되도록하는것それでそのようにして神の御臨在がその場所に広がっていくことを願うことですね그것이곧중보기도요それが取りなしの祈りであり그것이곧원팅의기름부심それがすなわちただ一つのことを求める油注ぎです아멘, 아멘여러분안에그원팅의기름부으심이증가되기를축원합니다皆さんの中にその원팅のその油注ぎが本当に注がれることを願います여러분의눈이열리어하나님의아름다움을보기를축원합니다皆さんの目が開かれて神の麗しさを見ることができるようになることを願います진정한하나님을만나고친밀한가운데나아가서그임재를맛보는여러분이되기를축원합니다本当の神様に出会いその真の御臨在の中に入っていけるようにと願います아멘, 아멘그다음에중보자의기름부신선십을잠깐보겠습니다最後にですね선십の油注ぎを見ていきたいと思います워낙이말씀을우리박구정목사님께서많이하셔서そのパク先生がたくさんこのことは言いましたので우리가지금말씀만나누고잠깐간단하게나누고기도하며마무리하기를원합니다簡単にこのことを見て祈って終わりたいと思いますエベソソ1장3절3절에서5절의말씀이본문가운데나와있을겁니다에페소비토의手紙1章3から5節の御言葉が書いてありますね함께읽겠습니다一緒に読みましょうか3はい私たちの主イエス・キリストの父なる神が褒めたたえられますように神はキリストにおいて天にあるすべての霊的祝福をもって私たちを祝福してくださいましたすなわち神は私たちを世界のもとに置かれる前からキリストのうちに選び御前で清く基礎のないものにしようとされました神はただ御心のままに私たちをイエス・キリストによってご自分の子にしようと愛を持ってあらかじめ定めておられたのですアメン하나님은우리를신의아들들이되게하셨습니다神様は私たちを子供としてくださったんですね하나님대신이땅을다스리고정복하고경영하는자로우리를부르신겁니다神様の代理人としてこの地を治め支配し統治するものとしてくださったんですね다스리고번성하라도미니언의그하나님의명령인데요その増えよ埋めよ増えよ地を治めるっていうその神の命令ですね우리는다스림을받는자가아니라私たちは治められるものではなくて예수그리스도로말미암아우리는정복하고다스리는자로하나님이예수様によって私たちは征服し治めるものです로마8장19절로마の8章の19節피조물이고대한바는하나님의아들들이나타난다라는것이었습니다피조물의切実な思い出피조물も切実な思い出神の子供たちの
現れを待ち望んでいるって書いてありますね。私たちは神の子供であると教えられたし、実際にそういう存在です。でもこのローマに書いてありますね、すべての被造物もそう願って求めているということですね。모든피조물들이우리가하나님의아들임을알고일어나는것을원한다라고합니다すべての被造物も私たちが神の子供たちであることを知って私たちの現れを待っているということですね。하나님은우리를창조할때에神様は私たちを作るときに부러먹고써먹고일시키려고부르신게아니에요もうこき使うために作ったんじゃないんです、ね、하나님의영광의찬양을뭐너무나작아서우리를만들어서너가대신찬양해이렇게한것도아니에요神様への賛美がもう物足りないので私たちを作って賛美をさせてるわけじゃないですね하나님의나라에는천군천사들이워낙많은천군천사들이24시간하나님을거룩하다거룩하다라고찬양하고있습니다天の御国ではですね神様の御前で主の使いたちが御使いたちがもう24時間神様を褒めたたえ賛美してるんです그웅장한소리를너무나작아서우리를만든게아니에요その御使いたちの賛美の声は小さすぎるから私たちを作ったんじゃない작기때문에너희가소리질러서더크게해라고해서만든것도아니에요その御使いの声だけでは足りないからお前たち作ったから賛美しなさいということじゃないんですね내가위에있을테니까너가땅에있으니까너가땅에서내일좀대신해라이런것도아니에요私は上にいるからお前たちは下で私の仕事を代わりにしなさいということでもありません내가말하는것만해私が言うことだけをしなさい부려먹고こき使って써먹고もう用いて말안듣면버리려고해서우리를만든게아니에요言うこと聞かなかったらもう捨ててしまうそういうことのために作ったわけじゃないんですね우리는하나님께서창세전에그영광을우리가나누라고만든거예요神様の創造の前からある神の栄光を共に分かち合うための存在として作られたということですね그것을모든만물들이고대한다라고합니다そのことをすべての被造物も待ち望んでいるということです